皆さん、おはこんばんちは。ペッパです。そして、ゆきまるです。いや、浮き丸だ。あ、なんつったテイク2、テイク2。ちょ、もう一回、もう一回。はい、どうも皆さん、おはこんばんちは。ゆきまるです。はい、どうも皆さん、こんにちは。ウキウキこと、浮き丸でございます。イエーイ。みんな混乱してるやつだこれ。本当にいいのか、本当にこれでいいのかお前。こっちは運営に間違えられていいよ。いや俺間違えてる。俺リプ変えるゆきまるさんって言われてたからね俺ね。あれひどかったよな。あ、何間違えられてたんだ。そう、ツイッターのやつね。マジか。まあツイッターでもね、あのウニウニあるからね。ウニウニだから。いや、そうですよね、まあ、そうですよね。でもそっちのさ、ゆきまるのやつ完全なミルダム本運営でしょって言ってみれば。あ、そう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 。あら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 。あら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 。いいんですか。俺らにそんなこと言って。はやーちゃーさーお前。あーさあ、危ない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 。はい、というわけで、はい、大好きでございます。ということで今回はですね、あ、うん、大丈夫ですか。ゆきまるがちょっとだけ進行する。もちろんもちろん、やっていきましょう。あ、ありがとうございます。ということで今回はですね、はいはいはい、はい、前回のうきまる、うきうきとつまちの第2弾ということで、うきうき企画第2弾ということで、キュキー、かかりちゃん、こちゃラジオやっていきたいと思います。うわー、ちゃー、やっぱぱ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 ぱうわー、やっぱちゃー。あ、歩くクラッカーですうるさい。どうも、歩くクラッカーことうきまるです。歩くクラッカーことうきまるです。あ、どうもどうもどうも。はい、で、じゃあ何をしま、何をするんかという説明に、じゃあ移っていきますか。おわー、よっ。説明であんまそんな盛り上がんけどね。おお、いや、まあ嬉しいけどね。おお、よかったよかった。で、前回はあのリスナーさんにディスコに上がってもらって、まあ好きにお話ししたりモノマネしてもらうっていう感じだったんですけど。なんだって。ああ、すごいいい反応だわ。そうだったの。そう、面白そうだった。見とけばよかった。違う人、違う、誰とやってた俺。見たかったな。はい、ということでね、じゃあ今回のウキウキラジオは何するのかという話ですよ。おお、皆さん、これは。おお、何するんですか。で、今回は、うん、まあ、今回、じゃあ前回リスナーさんだったら、今回は配信者さんにフォーカスを当ててですね、うんうん、まあ、配信者にもいろんな悩みがあるじゃないですか。おお、ね。そちらを、まあ、お便りを募集してまして、はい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 、配信者さんに。はい、でそちらを、まあ、お便りが何通か来てるんですけど、うん、でそれをじゃ配信で読んで、うん、ウキマルとユキマルですが、その相談ごと解決しちゃうじゃないかという企画。おお、なるほど、はい、相談を解決してくれるんですね。そういうことよ、本当に。おお、ね、それはびっくりよ。で、じゃあそしたら、まあ、配信ジョールありがとう。その悩みをただ変えるのか、ほう、あの、ね、その解決するだけなのか、うん、問題ないです。あのリスナーさんも楽しめるようにですね、あの、はいはいはい、先にツイッターで告知とか、まあ、ウキマル配信でもユキマル配信でも告知してるんですけど、はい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 、はい、今回ウキウキルーレットというものが、ウキウキルーレット、あったー、おえー、何それ、何それ、ハクビシャ、ハクビシャ、まあ、そっちのね、うん、そっちがメインまでありますよ。おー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 、はい、どんなルーレット、どんなルーレット、あの、みんな浮き丸こんな感じだけど真面目に考えてたからね、あのルーレット浮き丸こんな感じだけどルーレット真面目に、いや、罰ゲームこんなのがいいんじゃない、いや、俺これやりたいから、ね、真面目に考えてました、本当にすんごい真面目ね、あー、ごめん、しか、ごめんごめんごめん、はい、浮き丸、わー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 、いやいやいやいってことでね、はいはいはい、ほんと前半30分で尽きないようにしましょうね、これね、はい、お疲れ様でした、お疲れ様でした、お疲れ様でした、はい、はい、ね、ってことで、ウキユキルーレットの説明にじゃあ参りましょう。画像ありますかね。もう出てます。はい、じゃあウキユキルーレットの説明に変わります。さあ、待って、ご覧ください。ウキユキラジオ、はい、ウキユキラジオ、はい、というわけでね、ちょちょちょ、あ、ごめんなさい、じゃあ俺カットイン流してから、大事でしょ、うん、はいはいはい、俺をカットイン流して、大事でしょ、これ、このチェンジ大事だよ、これ、あ、ちょっと待って、ちょっと待って、これ終わって、はい、こういうことね、はい、あ、いけたいけた、さあ、じゃあウキウキルーレットの説明に、はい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 、うんうん、入っていきますか。ん、待って、俺新しいものなってない、あれ、松坂さん、あー、もうウキウキラジオ、ウキウキラジオ入りました。ちょっと変えていいですか。うん、いいよ。あれ、俺変えたんだけどな、少々お待ちください、いいよ、少々お待ちくださいということで、さあ、カットイン入るんですよ、あの、何か場面転換があるたびにこのウキウキラジオ入るんで、カットイン入るんで、そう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 、よしよしよし、これね、ウキウキラジオ、こんな感じで入ってくるんでね、よろしくお願いします。カットインマジでかっこいいよな、このカットインな。よしよしよし、
これで変えれた？オッケー、直しとく。あ、今回できた。オッケー、よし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 。オッケー、はい、変えた。はい、直りましたということで、おー、しました。どうですか、どうですか。じゃあちょっとカット入れますね。はいはい、いや、ウキウキラジオ。はい、というわけで、ウキウキルーレットのルール、ウキウキ、ウキウキラジオ。よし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 。てことで、こちらが、まあ、パッと見でね、なんだこれってなる方もいると思うんですけど、今からこれを簡単に説明していきたいと思います。あ、はいはいはい、もう何回か説明したんですけど、ほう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 、まずルーレット、うんうん、まあ、言っちゃ簡単に今回のルーレットは、じゃあ浮き丸と雪丸が罰ゲームを受けますと。ほわ罰ゲームルーレットでございます。罰ゲームルーレットそう、おお、で段階がですね、レベルが 1,2,3 とございまして、はいはいはい、このルーレットいつ発動するのか、はい、いつ発動するんですか、ね、ルーレット回したい、俺もう今すぐ回したい、回したいよね、うん、回したいよね、回したいよね、早く、大丈夫大丈夫、今から説明するからね、本当にね、説明するからね、本当に右手出ちゃいそう、危ない危ない危ない、本当右手出ちゃうよ、本当にね、おい罰ゲームに余力残しとけよ、本当にね、えぐい罰ゲームあんだから、はい、ってことで、レベル1、レベル2、レベル3の3段階の罰ゲームルーレットがございます。はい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 、で、じゃあこれどうやったら発動するのか、うんうん、これ画像上部に書いてあるんですけど、浮き丸、雪丸配信に、うん、同時に同じギフトが届くと金額に応じたルーレットが発動ということで、ほうほうほう、例えばなんですけど、じゃあクマちゃんが雪丸配信に届きました、はい、浮き丸配信にもクマちゃんが届きました、はい、それ、15分以内です、一応。あ、なるほどなるほど。例えば配信の一番最初にクマちゃん投げて、一番最後にクマちゃん投げたら把握しきれないので、うんうん、時間を一応設けまして、うんうん、15分にしました。15分ね、長そうだね、はい、それでも忘れそうだね、まあ、それでも長いぐらいなんですけど、まあそこはね、うん、頑張っていきましょうということで、うん、なるほどなるほど。で、でレベル1が399コインから1000コイン、うん、ほうのギフトが雪丸配信、浮き丸配信に、各一つずつ飛んだら発動します。ほう。でレベル2が1001から3000コイン、ほう、はい、でレベル3が3001コイン以上です。ほう、はい、で分かんなくなったらいつでも、あの浮き丸配信でも雪丸配信でも聞いていただければ、あ、それはね、もちろん、また画像を出しますので、はい、言ってください、聞いてね、お願いします、うんうん、聞いてください。分かんないのが一番かわい、もう本当にこっちからしても一番かわいそうなんで、うんうんうん、で浮き丸配信では、はいはいはい、最初に名前ルーレットを回します。はい、罰ゲーム浮き丸のね、そう、今ちょっと一瞬出してみていいですか？一回回せますか？あ、いきます。ちょっとじゃあ切り替えますね。はい、ウキウキラジオ。ウキウキラジオ。はい、というわけで、はい、じゃあ行きますか、はいはいはい。大丈夫ですか？ルーレット回します。名前ルーレットじゃ回していきますね。いきますよ。そう。はい。見たい方はぜひ見てください。こんな感じです。さあ今なんて出ましたかね？雪丸が、あれ、そう、え、あれ回んなくなってる、ここに来て回んなくなってる、ちょっと待って、おい、再読み込み、再読み込み、再読み込み、はい、せる、ちょっと、ちょっと、もう一回やる、再読み込み、もう雪丸しか出てねえって、雪丸がなってる、おい、永遠に俺罰ゲームやって、永遠なんだけど、もう一回いく、そう、どうどうどう、あると、こんにちは、あ、来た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 、またあ、オッケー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 、さあ、こんな感じで、はい、じゃあ今何出ましたかと、浮き丸、あ、ちょっと、まだ長い長い、浮き丸がですよね、浮き丸が、こんな感じで、え、雪丸が、浮き丸が、うん、雪丸に、浮き丸にの4種類かな、はいはいはい、まあその名前が出た時点でその人が罰ゲームを受けます。おお、はい、そんな感じです。で最初に名前ルーレット回しまして、じゃあ雪丸か浮き丸どっちが罰ゲームを受けるのかっていうのを抽選してから、してからレベル2レベル3のこの金額に応じたルーレットを発動させます。で浮き丸配信では、名前ルーレットとレベル3ルーレットを回します。はいはいはい、で雪丸配信ではレベル1ルーレットとレベル2ルーレットを回します。はいはいはい、はい、なのでまあそのルーレット見たい方はまあ行き来してもらってって感じ、まあもしくはお互いのね、やっぱ同時に両方の配信開いててくれるとやっぱ一番楽しめるかな。楽しいですね。まあその携帯1個しかないとか、うん、ほら難しい、そうね、いるからね、パソコンの人とかだったらどっちも流したりしますんで、タブ開きで両方見れたら一番多分いいのかな、はい、一番楽しみです、はい、はい、よろしく、ウキウキラジオっていうのが、まあ一応どうですか、わかんない、あ、そうで、じゃ最後、じゃあこのどうしようかな、罰ゲームの内容説明していきますか。はい、
でまあレベル1からレベル3ということで、まあレベル3が一番きついです僕たちからしたら。そうだね。いってらっしゃい、かかりさん待ってるよ。レベル1はギフトリアクション。まあギフトリアクションっていうのは、浮き丸がいつもやってるギフトリアクションを俺がやったり、俺がいつもやってるギフトリアクションを、浮き丸がやったりっていう感じです。はい、なるほどなるほど。まあまああとピョンピョンっていうのは、まあ可愛くピョンピョンって言うっていうね。なるほどね、ピョンピョンって言えばいいね。はい、うん、であと早口言葉は言えるまで早口言葉言わせますと。怖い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 。あ、そうだ、ガム受け取る、ガム届いてるんですけど、あの20袋届いてて合計60粒食えるんですよ。もう今食っていいっすか。俺ずっと食いたくてしょうがなかったんだけど。俺もね、うん、俺もね多分同じやつ買ったんだよね。届いてます、うん、こちらまだ箱開けてないんですけど、はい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 、届いてます。このでかい箱20個入ってますんでね。そう見てみ、種類3種類あんのよ実は。ちょっと待って、これ開けてみ、あ開けてみ開けてみ。3種類あるんですよ。おい待って、えぐい量入ってないから。そうえぐい量入ってるんですよ本当に。ちょっと今カメラ映って、カメラちょっと見せてあげて、みんなに。カメラちょっと雪丸配信のカメラで今見せてるんです。ちょっと 見えてない見えてない見えてないよ。みんな見えてないですか。あ、これあれね、あの今ルーレット画像出ちゃってるからね。そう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 、これ見てみんな、ちょっと雪丸の配信ちょっと一緒見てほしい。量がえぐい。全部出しましょうか。うん、うん、絶対こんな食べきれない。何回できるんこれ、うん、やばいでしょ。あ、こんばんは、みんなこんばんは。こんちゃこんちゃこんちゃ、はるおもちこんちゃ、ちゃもこんちゃ、まあ、じゃあゆきまるはこの浮き丸レット中はここに置いてきますね、大量に。うんうんうん、はい、あ、ニュームこちゃん、みんなこちゃん、あ、これが今回罰ゲームレベル1で使う酸っぱいガムです。酸っぱいガムの量がえぐいんですよね。あ、じゃあ種類ちょっと、あ、この酸っぱいガムでやって見せてあげて。はい、こちら、あ、こ浮き丸から来た人みんなこんばんは、ありがとう。こちらね、酸っぱいガム、ソーダ味と、うん、レモン味、こちら、うん、と3種類目のブドウですね。まあ、全部うまそう。キンダルバーです。あれで、じゃあまあちょっと質問いいよ、こちら書いといて。3種類タイミングで読むから。こんな感じであるんですよね。こんな感じです。はい、はいはい、ありますありますと。じゃあはい、じゃあはい、いいよ。食べていい食べていい食べていい。じゃあ食べてみる食べて。ちょっと一個食べてみる。何味？何味？同じことする。ね、何味？じゃあ俺。ウキウキだし。浮き丸ソーダ行っていいよ。あ、浮き丸ソーダ行く？え、俺レモン食べたい、レモン食べたい。じゃあ俺ソーダ行く。じゃあ切るよ切るよ。フォローありがとう。え、これどうする？じゃあ1個だけ食べようよ。1個だけ食べよう。1個食べるよ。どうする何？じゃあ俺左か真ん中か右なんだけど、左行くわ。じゃあ俺右行くわ。うわ、食べるよ食べるよ。うん、うわあ、うっぱうまい。うっぱー、雪丸当たりでした。うわあ、こんな酸っぱい。うわぁ、すっぱ、鍋だ、鍋出てきた。うわぁ、やばい。え、これあぁ、すっぱ、待って、唾液えぐい。すっぱ、すっぱ、黙っちゃうこれやべえ。え、なんか1個残ってるの捨てちゃった。ああ酸っぱ、ガツンとくる、やばい。これちょ、汗かいてきた、やばい。俺もね、汗かいてる、やばい。よし、ラーメンさんありがとう。金だるじょうろ、塩塩です。塩、うん、あ、塩ソルトか、うん、塩。はい、ちょ、はい、ということで、はい、質問見ております。質問、はい、どうぞ、質問どうぞ。レベル3の、はい、おでこにめっちゃ汗かいて、あ、ごめん、はい、ちょっと待って、勝手にもう一回、あれ出すわ、ルーレット。ウキウキラジオ、うん、間違えた、まだ、はいはいはい、レベル3の彼氏になる、っていうのは、ウキマルとユキマルくん、どちらがウケですかとか、質問してるね。ウケとかじゃなくて、あの、例えばですね、うんうん、じゃあまず名前ルーレットで浮き丸がが出ました、うんうん、浮き丸が彼氏になるだったら、うん、浮き丸が一方的に彼氏になります、うんうん、で浮き丸はもうただの一般人、うんうん、でそのだから浮き丸がが出たら浮き丸が彼氏になると、ありがとう、ね、ありがとう、なるほどなるほど、 10分間なので、うん、彼氏になったからといってむその相手がウケになったり彼女になったりするのはないです、うんうん、ウケってないやねん、本当だよ。
喋れてないからもう捨てるわこの画面。もう味もったいないけど、俺もう捨てたわ味もったいないけど。早っ。いやマジで汗かく。汗はやばいやばい、うん、すごい、めちゃくちゃ突っぱかった。しかもさ1個のガムでいけえからさ食べれるんだよまともに。もうくっちゃくっちゃもう口の中ガムだけみたいなものになっちゃうから。やばい、罰ゲーム受けてんだろね。はい、まあそんな感じで、はい、やっていきます。じゃあ酸っぱいガムが終わりました。じゃあこの罰ゲームギフトは何なのかって。おお、はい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 。で一応レベル1レベル2レベル3各5個ずつ罰ゲームがありまして、うん、でギフトアクションと、うん、罰ゲームギフトだけ固定なんですね。ほうほうほう。で罰ゲームギフトが出たらその時点でどっちかがどっちかの配信にギフトを送らなきゃいけないことが確定します。こう例えばうきまるがが出たらうきまるがゆきまる配信にギフトを送らなきゃいけない。なるほどなるほど。ゆきまるが出たらゆきまるがうきまる配信に、出さなきゃいけない、そのギフト出さなきゃいけない。でそのギフトもレベル1レベル2レベル3でその金額が変わります。なるほどなるほど。で下に書いてある 90%9%1% あるじゃないですか。はい。でこれは、例えばじゃあ1回目罰ゲームルーレット回しまして罰ゲームギフトが出ました。うん。でそこからまた何を投げるか抽選します。ほう。で、最低は9コイン1個からレベル3のヨットまでありますと。ヨットやばいね。であのこの前試したんですよ、ゆきまる配信で抽選、はいはいはい、あの 1% 普通に出ます。うわ怖っ。あの出る可能性全然ありますので怖っ。まあ どっちかが地獄を見ると。なるほどなるほど。そういう、まあ、罰ゲームギフト止まんないことを祈らなきゃいけない。まあでもそうレベル3はもう全部きついからね。そうあのねレベル3に関してはあの俺ゆきまるとゆきまる自分たちがやるのに死ぬほどきついやつにしてます。はい、きついです。ちなみにシチュエーションボイスってみんな気になってると思うんですけど、はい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 、こちらに関しては1から32の数字をその、うん、まあリスナーさん選んでいただいて、でもリスナーさん選んでいただいて今思ったら2人に投げてもらってるから同じ人が投げてないと厳しいね。そうだね。そうか。まあちょっとまあその辺はまあその辺はねちょっとまた考えます。はい。でまあ、はい、それで出たら考えようか。はい、で1から32の中1からもう32セリフ用意してあるんですよ。そう、はい、でそうあります。めちゃくちゃ気持ち悪いやつからめちゃくちゃ恥ずかしいやつまでたくさんあります。バーっていっぱいあります。そう、あのハテナが浮かぶやつもある。そう、なんだこれみたいなやつもあったりするんですけど、まあそれをね全力で浮き丸もしくは雪丸が本気でやらせていただきます。マジ本気よ。マジで本気でやらせていただきます。マジ本気です。お願いします。マジ本気。はい、うん、はい、クサリと思いますみたいな感じですね。うんうん、でこのルーレットに関して他に質問ありますかね。今このルーレット質問あります。はいはいはい。うまいわ。その10の位と1の位選んでもらえばいいんじゃない。頭いい、天才じゃん。例えば10の位0もいけるから。確かにね。ああ、うわ天才だ。天才だ。天才おった。え天才どうしたの。ちょっとうさちもらっていい。うちのあのマネージャーにもらっていい。猫アレルギーなんで無理っす。はい、ん、猫バレあと浮き丸アレルギーって言ってました。嘘でしょ。あ、いや嘘です。危ない危ない、びっくりした。危ない危ない、さっきそんなこと言ってなかった。怖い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 。危ない危ない、あやく雪丸殴るとかあった。危ない危ない。俺の。はい、まあそんな感じでね。はい、ってことでもう楽しそうでしょ。楽しいよこんな。はい。ただね、まあ一つギフトが必要になってしまうっていうところはね、うん、こう無理しないでいただいて、確かに楽しんでいただけたらなと思います。やっぱギフトもね、はい、お金かかっちゃうからね、どうしてもね。そうです。でもやっぱ楽しんでもらいたいかなと思って、はい、こういったね。ぜひぜひ。はい。うわ。何。ありがとう。マジックブック。ありがとうございます。あっと、マジックブック、ちょ、覚えといてね。え、これさ、もうスタートだよね。スタートでいいと思うんだけど。雪丸配信クマ飛びました。俺今マジックブック飛びました。クマちゃん、ありがとうございます。ありがとうございます。あざす。じゃあこれで例えば、待って、これもうあれじゃね？ちょっと待って。アニマルカップは出す。これさ、あ、もうレベル1ルーレット1回回すんじゃない。え、あ、う、同じ額じゃないってことですね。同じ額か。ちょっと待って、でもうさちくまちゃん、同じギフトじゃないとダメなんだ。そうだよね。あれです。じゃあ1回目いきますか。じゃあとりあえずちょっと待って、ちょっとみんなメモしててマジックブックアニマルカップぬぐるみのくまちゃんね。よしよし、ありがとう、ありがとう、ありがとうね、作成ありがとう。ナイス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 。じゃあというわけで、じゃあ浮き丸のちょっと待って、ウキウキラジオ名前ルーレットからいきます。名前ルーレットいきます。はい、というわけでじゃあやっていきましょう。え、はい、魔法のハンデペン回れてます。ちょっとみんなメモっといてね。さあやっていきましょう。どうぞどうぞどうぞ。いきますよ皆さん、いつか名前ルーレット早速やっていきましょう。でっさあ何が出るかな、何が出るかな。ルーレットレベル1、レベル1ちょっと出しておきましょう。
どっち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 雪丸 2! 2? ちょっと雪丸2ってことは雪丸 2? 俺が雪丸 2? いや、わかんないわかんないわかんないあ、待って、雪丸2ってことは雪丸かそう、俺だよ俺じゃんよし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 やべさあ、レベル1回すぞレベル1回すぞそれさ、ちょっと見せてあげたいみんなに見せてあげたいちょっと画面をさ、すぐ表示できるようにしちょっとだけ時間ください、うん、ちょっとごめんねはなんか腰を折っちまってすまねえな、みんな全然どうぞちょっとねおめでとうございます福引きもおめでとうこれでいいかなこれみんな見えてるみんなあ、それ何ミラーしてるミラーしてミラーのこのルーレットだけをもう切り取ってあ、俺もそうしようかなそしたらそしたらさ、みんな見えるよね次からそうしようかよしよし、いける大丈夫いいよ、はいいいよまあ、そうだよね名前ルーレットはその口頭で言えるけど、うん、そギフトルーレットはね、ちゃんと見せてくれとねか、もしくはまあまあみんな見に行ってもらってもいいんだけどいいですかはいどちらでも行きます行きましょうはい行きましょう行きまーすオルト1はいどうぞウキウキルーレットはいえもろこえー何酸っぱい画面じゃあさ、ちょっとこれでもさ、1個もう外れさっきのやつは別の枠開けるねえ、そう、開けて新しい開けますねあ、かかりそう、かかりそうこれ時差出ちゃうから、やっぱもうそっちのリアクションでいいないらねえや、これやめるわそうだねあ、いらねえいいんじゃない口頭で言おうあ、口頭で言おう、オッケー、うん、まあ見たい人は見るって感じですねそうだね、はいはいはい、というわけでじゃあ、スパイガム開けていきますかかりそう、おかえりえ、これ3個、3個いくかこれ3個いったら確定じゃん3個いこうか、これあ、3個なの確定なの、これかそうするそうする1個ずつにするあ、でも3個でいいかいやでもね、うん、ギフトレベル1で3個は結構きついかも3個だったら多分20すぐいっちゃうから確かにじゃあ1個ずつにしましょう1個ずついきますじゃあ1個食べます、はい、1個食べますソーダ味食べさせていやいや、はい、これでも外れたら普通にうまいだけでしょそうだよオッケー食べますまあでもそれもほらまあ確かにわかんないから、うん、まあレベル1だしねうん、うん、おうまっあーうまっセーフですねこれまあ、こんな感じでね進めていきたいと思いますはいよろしくお願いしますさあさあさあじゃあまあ投げるタイミングとかねリスナーさんのタイミングで大丈夫なので、うんうん、ただその、はいはいはい、なんだお便り読んでる時とかだけはできなかったりするので、うんうん、お便りが終わってからやらせていただいたりします、はいはいはい、よろしくお願いしますじゃあ俺今マジックブックもらったんだけどはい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 、例えばここでじゃあ俺が雪丸にマジックブック送ったらスラブがルーレットやるとはいそういうことよだ一応その、うん、じゃあ何雪丸が投げたらレベル1が発動しますと、うん、うんうんうんはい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 あ魔法の羽ペンは199コイン未満だから399コイン以上じゃないと意味ないから魔法の羽ペンは大丈夫だよ ありがとうございますねマジックブックはじゃあ1個1つ換算にしますかそうマジックブックもだ言ってみればそのまあそうだねマジうんまあそうねただそのまあ399以上が出たらそれも対象にしようんうんそうしようそうしよう、うん、はいそれでいきますというわけでじゃあ例えばですよまあ例えばこんなことを、まあ、今俺送ったんだけどマジックブック送りました、はい、雪丸マジックブックありがとうございますういしゃいありがとうでいいってことでじゃあもう一回いきますかもう一回回していきますかじゃあお願いしますいや基本俺は投げないんだけど今試しにねみんなに楽しんでもらいたいからねそう楽しんでもらいたいからこれお便りにたどり着けなかったらまたそうそうそうはいじゃあいきますねはい名前ルーレットやってみますはいテレッツゴーそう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 ウキウキルーレット俺来るか来てほしいな2連続でいいぞ2連続でいいぞうんけどレベル1で消化しとくのもありだからね浮き丸が待てよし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 待てさあ2連続浮き丸さんということでね待てよレベル1でいけろおい受け入れろ受け入れろ行くぞやだ浮き受けるレッド怖い筋トレもありだったサクティありだねありがとうやべえよ怖えやめてやめてやだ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 ガムガム来いガムガムガム来たらもう酸っぱいやつ来ちゃうあピョンピョンだピョンピョンはい、じゃあ可愛くピョンピョンしてください、はい、エコーかけてはい、じゃあ行きやすい一番可愛くね任せて任せて、いくよちょっと待っておー、ちょっと待ってちょっと待ってマジックブック来ちゃった、ちょっと待ってあ、マジックブックやるよはい、全然反応しちゃっていいですかじゃあ、浮き丸と雪丸にギフトを投げてくれてありがとうピョンあ、なんだ恥ずかしいこれ割と恥ずかしいこれ
いや罰ゲームらしいねこれね。罰ゲームらしいな。あそうそうそんな感じ。カバーカバーはそんな感じね。はいはい。もう俺のコメントでゾワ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 しかなかった。おい可愛いって言ってあげるよ。可愛いって言ってあげるよ。一人だけだと可愛いって言ってんのコメントありがとう。そして作戦マジックブックありがとう。天気ありがとう。はい。さあじゃあ。さあそんな感じですね。はい。可愛い。あ可愛い可愛いありがとうございます。コメント欄可愛いさ。うんありがとうございます。はい、まあ、これをそのお便りを読んでいく中で間でやっていくって感じ、ね、そうねそうね、はい、あかわいいありがとうみんなコメントありがとうね、よろしくお願いします。なのでちょっとリスナーさんも、うん、あの、うん、投げなんだその配信に飛んだギフトを少しなんて言うんだろう覚えていただいてる、そうで、ね、メモしといてもらってるこっちは、はいお願いします、はい、今現状決まるのを投げてもらってるのが、はいはいはい、マジックブックゴールドボックスそしてぬいぐるみ、あ、嘘もしてくれるね、あ、ありがとうありがとう、マジックブックゴールドボックス、うん、了解です了解です、ありがとうございます、あ、定期で流すから大丈夫だよ、さすが言う、あ、じゃあこっちもちょっと定期よろしくお願いします、定期的に投げていただいて、はい、浮き丸と今何もらってるのかっていうのね、ご協力お願いします。じゃあそうしましたら早速ラジオ行きますか、行きましょう、はい、はい、じゃあこれ毎度恒例の行きます、うん、うんうん、浮き丸と浮き丸の、うん、浮き丸と浮き丸のウキウキラジオ、これ一発目大事ですよ、これは口頭で俺らが言うやつよね、あ、そうですそうですそうです、浮き丸と逆え浮き丸と浮き丸のウキウキラジオね、ああそっかそっかそっか、いくよいくよ、はいはいはい、あうんの呼吸ね、オッケーいくよ、ちゃんとはいはいはい、浮き丸ともうエコーかけてるよ俺すでに、回して、ウキウキラジオ、うん、ウキウキラジオ、うん、2人でいいよいいよ、はい、いいよいいよ、うんうんうん、近い、うん、いいよ、いいよ、うん、浮き丸と浮き丸のウキウキラジオラジオ、あ、ラジウキウキラジポツって言うとこだった、あぶねーラジオ、ラジだけ言ってたって最後の、ラジオ、危ない、ありがとうございます、じゃあやっていきましょう、え、デジャブとか言ってるけど、いや、うまく決まっただろ、今初めてやったよ、うまく決まっただろ、ラジオ初めてだよ、たくよ、マジでマジで、ちゃうちゃうちゃう、さあ、じゃあ行きましょうか、やつか、もうね、はいはいはい、今回は5件いただいております、はいはいはい、おー5件もありがとうございます、あ、まあ、今回はね、配信者さんのお便りなんでやっぱりどうしてもこうリスナーさんよりかは集まらない部分はあるんですけども、うんうん、まあ、5件はもう十分すぎる、係ちゃんがなんか冷やかししてくるんだけど、あれこれ打ち合わせしてる、打ち合わせしてるネタですよ、ちょっとしてるよ、やっとりまだよ、マジで悪いな、おいやめろ、マジで悪いな、ほんとにやめろ、ディスコ来るか、ディスコ来るか、おい、係に巻き込むぞ、お前この野郎、お前もっと、もう、もう、お金取られるぞ、またご立腹でございますね。さあ、じゃあこれは、じゃあどうしようかな、交互に読んできますか、そうね、まずさ、これどうする、どんな感じいく、これいっぱいあるじゃん、読むとき、読むときさ、ちょっと待って、これさ、ちょっと待ってね、うんうんうん、回答がいっぱいあると思うんですけれども、うんうんうん、あ、初見さんありがとうございます、こんばんは、こんばんはっつって、こんばんは、こっちにしとこう、いや、皆さん、今さ、どっから見てる、え、普通に上、配信者名から見てる、あー、なるほどね、うん、でさ、で、うんうんうん、見ていってさ、うんうん、ちょっと待ってね、これさ、匿名か匿名じゃないかって誰か分かんなくない、そう、そう思った、分かんないね、これね、あ、ちょっと待って、5件、回答から概要、質問、個別ってあると思うんだけど、あ、個別、うんうん、個別で見ればいいんじゃない、あ、個別で見ればいいのか、了解了解、OK OK OK、じゃあ上から順に、じゃあ上から順に行きますか、 OK OK OK、 じゃあ最初、決まるから行きましょうか、はい、これ読んでもいいって書いてあるんで読ませていただきます、ね、はい、どうぞどうぞ、はい、お便りがシアンさんからいただいております、はい、シアン、はい、シアンから、はいはいはい、で、お悩みをご記入くださいということで、 お悩みをじゃあゆきまるに読んでもらうか、あ、そうする、あ、そういう感じ、そのシアンで次の人が俺かと思って、あ、オッケー、じゃあ俺読むね、はい、オッケー、じゃあいきますよ、はい、はい、ゆきまるさんへなんか結構しっかりしてそうなので、おかまは呼びません、あ、おか、はいはい、はい、知ってる皆さんもはじめましての皆さんもこんにちは、こんばんは、あ、おはようございます、シアンと言います、こんなバカげ、ちゃんと悩みはあります、だって人間だもの、シアオ、自身のツイッターにも投稿しましたが、6月頃とある精神病があると発覚しました、それは妄想病障害妄想性障害、はい、双極性障害であります、はいはい、簡単に説明すると、妄想性障害とは思い込みが激しくなり、誤解のまま進んでしまったりしてしまいます。
双極性障害とは不注意や暴言が無意識にあることとのことですと。はい、それで例えるとエーペックスの死体打ち等みたいな感じらしいですね。はい、そのことを踏まえ私はミルダムツイッチの配信を始めようと思っています。ただこの2つが原因でなかなか行動に移せません。もし始めるとしたら注意したらいい点とかありますか？ご不明な点がありましたら教えていただけるとめっちゃ助かりますし。もう一発からめちゃめちゃ難しいね。なかなかなですね。でとりあえずその、うん、まあそのなんだろう、障害があるっていうのが発覚して、だけど配信をしたいと、はいはい、なるほどなるほど。でもそのそのケントありがとうね、ありがとう、おやすみ。ちょっと不安、フィッシュこちゃん、リョウこんちゃん、なるほどなるほど、いう話ですよね。はいはいはい、はい、これは難しいですよ。そうですね。でも、うん、俺が思うに、はいはいはい、まず、ね、そもそも自分がやりたいことをやるっていうのは間違いじゃないと思う。素晴らしい、うん、そうだね。そうだって結局例えばいろんなね、それこそ、まあ、今でいうものじゃ以外にもね、障害持って配信してる方がたくさんいると思うんですよ。いますね、うんうん、なんでそういった方々がやっぱいるし、前例もあるわけだから、うんうんうん、もし不安なんであればそのなんかもうすでに多分絶対先駆者いるから、うんうんうん、同じような障害持ってる方の配信を一度覗いてみてから、もしかその方にもなんか質問してみたりとかするのはありなのかな。えっていうちょっと真面目な回答しちゃったんだけど、はい、いや真面目な回答でいいですね、これは。まあまあさすがにね、まあでもここでこんな、まあ言っちゃえば何十人何百人が見てる前でこれを公開できるってことは、うんうん、配信することは多分簡単だと思うよね、その勇気は。うん、そうね。から、まあ、あとはその周りの人に知ってもらうのが一番大事かな。やっぱりその周りの人が知らないとただの暴言って思われちゃったりするし。そうね、俺が例えば、うんうん、結構ね暴言言ったら、お前雪バルマも死ねやーとか例えば言ってしても、それがなんかネタなのか本気なのか分かんない人いっぱいいるからね。そう俺さすがに死ねやはあんま言わないけど、まあ、例えば分かりやすいよね分かりやすいね、分かりやすいね、うん、ただそれはほら、それが障害から来るものなのか、うん、ただのネタ化から来るものなのかって、その言われてる側は分かんないし、そこは一番難しいと思うんだけど。そうね、あの、まあ、雪丸くんこう見えてあの福島なんでるんですけど、ほう、あの同じ境遇の人とその、うん、意見を共有したり、その 見るみたいな、はいはいはい、その人が何か行動を移してるところを見るっていうのは、その自分にとってもいい影響を受けるので、うんまあ、さっき雪丸が言ったように、うんまあ、同じ境遇の人とかを見るっていうのは大事かもしれないし、配信も行動に移した方がいいかもしれないです。うん、全然悪いことじゃないと思います。ね、でも配信者はね本当にたくさんいろんなことを経験できるので、あの、まあ、いい意味でも悪い意味でもね。だってまあただその時にその先ほど言ったようになんかちょっとね、はい、おーっと、なるほど、飛びましたね、おーっとおっとおっと、はいはいはい、サクテヤさんありがとうございます。こっちサクテヤありがとう、あー天気です、ありがとうございます、ありがとうございます、マジックブックダッチありがとう。ということはまあちょっと一回まあでも話終わって、終わってからね、はい、はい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 、なんでまあ結局ね、そのなんか難しい内容ではあると思うんだけど、うん、まあそのなんだろう、一番なのがやっぱなんだろう、そのまあ口に出しちゃうって今話あったけど、そのね、うんうんうん、その障害のせいで無意識に暴言出ちゃうとかあった時に、まあリスナーさんにはやっぱ当たんないでほしいですね、もし仮に配信始めるとして。そうだね、それ一番むずいかもね、うん、そう、まあどんなことがあっても基本的にはね、うん、難しいな、でもそこ難しいな、すごく難しいな、あ、まあ、やってみないと分かんないと思うんだけど、その辺はそう、やってみて出てきた悩みをまた解決に向かってこう進んでいくのがいいかもしれないね。そうですね、うんうんうん、はい、まあ、そんな感じですかね。まあそうですね、障害難しいですね、やっぱり難しいね、まあ、あんまり負い目を感じないように、うん、頑張りましょう、僕たちも頑張っていきましょう、お願いします。はい、というわけでお便りありがとうございました、ありがとう、いきますか、いきますか、投げてもらったんで、ということで、はい、作者さんがね投げていただいたので、これ590個マジか、しかもアニマルカップじゃん、しっかりアニマルカップよ、すごっ、ありがとう、ナイスー、サクテアンこれは2回、2だね、2だよ、ダブチ、ありがとうございます、レベル1レベル2かな、レベル1レベル2だねマジか、レベル11回、レベル2発動、レベル2も2 1回と1回ずつ1回ずつですね、じゃあレベル1からいきます、レベル1からいきましょうか、はいはいはい、はい、じゃあというわけでまずは名前ルーレットからいつも通りやっていきたいと思います。はい、お願いします、はい、やっていきましょうか、レッツーゴー誰が出るかな、ももさんこんばんは、
いや怖いなレベル1からね、レベル1からね。はいはい、誰誰誰、はい、誰だ。てんゆきまるにってことはまた俺ねえおいこれうさちやってんだろお前おいおかしいだろゆきまる考えて、ゆきまる考えて、確率論で言ったらレベルに俺来るぞこれ。あーだ確かに3回連チャンだもんね。そうそう、うん、そうそうそう。じゃあはい、ちょレベル1回してもらっていいですか。じゃあいいですか。ゆきまるくんレベル1になったのでルーレット回していきたいと思います。いきましょう、はい、ウキウキラジオいきますよ。はいよ、ウキウキルーレット。お、さあ誰になるかな。ガムコイガムコイガムコイ。やばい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 。もうね、酸っぱいので汗かくんだよね。そう、めっちゃ汗かくね。あ、うん、ガムではなさそうか。おっと、あ、ギフトリアクション。あ、ギフトリアクション、なるほどね。じゃあマジックブックをもらった。あと俺マジックブックもらうときに、うん、毎回マジンブーって言ってるんですよ。ほう、あ、予想にする。予想じゃない。これあ、もともとあるやつはあるやつでやって、ないやつは予想だと思う。ああ、そうかそうか。オッケー。じゃあマジンブーは今回あるんで、はいはい、マジンブーって言いますいつも。普通にじゃあマジンブー。マジンブー。ああ、オッケー。それでいいの。オッケーオッケー。じゃあ行くよ行くよ。はい行くよ。マジンブーありがとうございます。ラッチ。どうどうどう。いける？オッケー。あってる。いいです。ああ。でもなんか意気込んでる感じがおもろいな。やるぞって感じがちょっと面白い。身構えちゃってたね。ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、そしてしたらレベル2行きますか。うわ、これ怖い。レベル2怖い。ウキウキラジオ。レベル2はギフトリアクション、相手のいいところを5個紹介。全力で相手を紹介、ウキウキグッズ作成って感じです。はいはいはい。あとは罰ゲームギフトと。はいはいはい。さあ、じゃあまあカットインも入れてやりますか。いきますよ、名前ル。さあ、どうぞどうぞ。いや、マジでここ大事だよ、もう。頼む、もうレベル2から大事だよ。頼む、来い来い来い。もういいでしょ。もう俺十分、もういいでしょ。いや、もう、いや、もう一回もう一回。いや、ちょっと待って。ウキマルにジャーグラクソマジかよ。さあ、レベル2。レベル2ルーレットは、ゆきまるの方から。レベル2ルーレットはないです。いや、あるよ。あ、すいません。あるよ。マジで。じゃあ行きますよ。じゃあちょっとルーレット見ていきます。ウキウキラジオ。マジか。こんな感じになっております。はい。おい、マジか。はいはい、頼むよ、頼むよ。行きますよ、行きますよ。はいはいはい。行きますよ。はい。いや、待って、本当に回したくないかも。いや、早く回してもらっていいですか。じゃあ分かる、すいません。いや、回しちゃった。頼むよ、頼むよ、頼むよ。もう、なんか、いや、グッズ。頼むよ。あ、ウキウキグッズ。この時点でですね、はい、ウキマルとユキマルのグッズが1個できます。できます、すごいですね。皆さん、はい、楽しみにしてください、はい、お願いします。お願いします。楽しみにしててください。マジか、すごいね、これは。罰ゲームでいいのか。ありがとう。確かに。いや、ありがとう、サキトさん、ありがとうございます。ありがとうございます。あざす、あざす。結構ね、欲しいって方いらっしゃったので、うん、後日発表ということで、まあ、少し時間かかっちゃうかもしれないんですけど、そう、ちょっと必ず作りますので、改めてやってきます。はい、よろしくお願いします。ありがとうございます。ウキウキラジオ、ありがとう。サキトさん、ありがとう。楽しいですね。いや、面白いね。怖かったな。いや、怖い。マジこれね、レベル2の、ね、緊張感マジ違う。レベル2から怖いもんね。レベル2の緊張感えぐい、本当に。レベル1ももちろんやばいけど、さあじゃあラジオ、じゃあお便り、はい、続けていきたいと思います。いきますか。はいはいはい。ちょっとじゃあ、はいはいはい、2件目、はい、そうだね。これでルーレットの街は今ゼロになりましたと。はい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 。よろしくお願いします。はい、はい、さあいいですか。はいはい、いいよ。次、じゃあゆきまるが読む番なので、はい、読ませていただきましょう。個別からね、個別からね、個別から、はい、次が、はいはいはい、読んでもいいということで、はい、いいですか。いいですよ。お名前が、はい、桜井星猫さんでいいのかな。あ、星猫だね。はい、浮き丸のリスナーさん。あ、あと配信者さんだね。配信者さん、あ、配信者さん、はいはいはい。お、配信者さんから来てありがとうございます。ありがとうございます。ってことで、読んでもいいということなので、名前も読み上げて、じゃあ内容を、はいはいはい、いただきます。浮き丸さん、こんばんは。ゆき丸さん、はじめまして。はい、こんばんは。桜井星猫と申します。はい、はじめまして、どうも。どうもどうも。お二人の活動をいつもこっそり応援させていただいております。ありがとうございます。ありがとうございます。もう、はい、もう。ぬふぬふぬふ。ありがとうございます。ありがとうございます。はい。浮き丸に相談したくないよ。あ
早速本題についてなのですが、はいはいはい、私自身活動頻度の差がかなり激しく、うん、一気に浮上しては急に低浮上になると、うん、いったことが何度か起こってしまいました。はいはいはい、そこで私生活やご依頼と活動との両立がとても難しいなと悩んでおります、うん、お二人とも私生活を大切にしながらそれぞれの配信ペースを保たれていること、うん、とても尊敬しております。あ、ありがとうございます。いや、もうそんなもうもう、ね、ありがとうございます。私生活なんてないですけれどもね。はい、ありがとうございます。いや、全部答え言うな。ああ、ごめんごめん。よければお二人の私生活と、活動の両立方法やペースを乱さずに活動を続けていく方法を教えていただけますと嬉しいですということで、はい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 、まあ、とりあえずまあその活動できるときできないときの差が激しい、うんうん、活動のペースを保てるにはどうすればいいのかっていうことですかね。そうね、結局やっぱりあの活動できるときとできないとき差が激しすぎてまあなんかリスナーさんを困らせちゃってるのかもしれないね。そうね、じゃあこれはちょっと浮き丸の方が活動に関してはあれなので、うん、浮き丸から言ってもいいですか。はいはい、どうぞどうぞ。浮き丸はオッケー、ありがとう。まあのーまあ、こう見えてまだ一応学生なんですよ。ね、で、うん、まあ、これに関してはちょっとゆきまるもですね、うん、これから難しくなっていく部分かなと思いまして、うん、でゆきまるはその配信始めた時がやっぱ時間コロナ禍でその、うん、なんて言うんだろう、時間が結構あり余ってて、ほう、でその配信のなんだろうな、その基盤を作るにはまだ最適な時間だったっていう感じもあったんですけど、で今は、うん、まあ、ぶっちゃけ時間そんなないんですよ、ゆきまるも。おお、ないんだね。で本当に言っちゃえば、うん、まあ、さっき浮き丸も言ってたけど、まあ、割とやっぱ削んないといけない部分があります、うんうんうん、こう遊ぶことだったりとか、はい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 、まあ、ちょっと遊びたい時もあるんですけど、うん、まあ、いろいろ少しやっぱ犠牲って言い方よくないけど、うん、まあ、ちょっと削らないと配信ペースっていうのはちょっと保つのはきついかなって思うんですけど、うーん、難しいですね。そうですね、で浮き丸も、まあ、国家資格取ろうとしてるんで、まあ、勉強もしなきゃいけないです。えらいね、これからまあ少し時間がなくなっていくんで、ただ少ない時間でもいいから、うん、なんかその固定時間にできるようにするのが一番いいかなって俺考えてます。あ、定期的に何時から何時みたいなね。その配信時間が長いに越したことないんですけど、まあ、いつも同じ時間にできるっていうのはやっぱ配信者にとって強いんじゃないかなって思います、うんうんうん、はい、なるほど、なので、まあ、難しいとこなんですけどね、やっぱり、うんうん、まあ、無理のない時間でね、固定の時間でやったらリスナーさんも困りにくいよって話かな。そうだね、その同じ固定時間にやるのが、少ない時間でも固定時間にやるのが一番いいのかなって思うんですけど、はいはいはい、活動頻度の差って難しいですよね。まあ難しいね、やっぱ確かにね、リアルが忙しい時忙しくない時ってあると思うんで、うん、そこに関してはその時できる時間を全力でやるっていうのが一番いいんじゃないかと思っております。なるほどなるほど、って感じですかね。まあ、じゃあとりあえずじゃあ次浮き丸さんから。はい、浮き丸なんですけど、はい、浮き丸あんま参考にならないかもしれないですけど、はい、あの私生活はないんですよね、本当にね、マジで。あ、ちょっと皆さんにあの昔ねちょっとツイッターに上げた画像ちょうどあるので、はいはいはい、ちょっと出していきたいと思うんですけど、こちらちょっと見せようか。あ、こんな感じになってます。はい、浮き丸配信見せようね、ちょっとみんな待ってね、ごめんね、ちょっと出してて、ね、はい、出してますね。こんな感じですね今ね、あのもともと仕事、そうですね、この間も配信24時間配信してましたし、まあその私生活って私生活ないですね。これ待って待ってちょっと待って待って、これが浮き丸が仕事を、あのまだなんだろう、今リモートワーク多くしてお給料減らしたんですけど、はい、はいはいはい、でもっと活動者の時間増やそうこんな感じですね、だったんですけど、今はもうこんな感じ。あ、今じゃないです、ちょっと前のお仕事の一般人です。これ 8時から、4時半までミルダム配信、そうですね、20時から朝4時半ぐらいまで、そうですね、4時半から7時半まで就寝、3時間ぐらい寝てますね、うん、はい、で7時半から9時が、起床出社、はい、で9時から、6時半頃までがお仕事、お仕事ね、で6時半から8時までが帰宅ご飯お風呂、そうそうそう、1時間半で帰宅ご飯お風呂やんなきゃいけない。化け物です、はい、いやこれに関しては、ま、真似できるものではない気がします。命削ってましたね、この時期は。
まあ、今も削ってる。今でも削ってるでしょ、うん、まあ、今もうこれに慣れちゃって、今だから 5時間寝れたらめちゃくちゃ寝たってなるもん。いやすごいよ、助かる本当。まあ、たまにめちゃくちゃ寝る時あるんだけど、12時間ぐらい。もうだから10時間配信してもお決まりのせいであんまり長くないのかなって思うようになっちゃったよっしゃ、みんな10時間だからね、うん、1日の半分であすごい配信したなってなるのに、うん、でもお決まるってなどこかにいるんよ、まあまあまあ、あなたが、まあ雪丸と雪丸だしね、似てるしね。まあそうそうそう、うん、いやそう、そこもあるしね、うん、そう、まあ仲良くさせていただいてるんで、うん、まあ化け物がいるとやっぱ基準が狂うっていうのもあります。まあ確かに、これを基準にしちゃダメだし、だから相談するの相手間違えてたかもしれないんですけど、ひょっとしたらちょっとこれに関してはね、ただ、まあ、どうですか、ただ一般的にね、はいはい、一般的な話をすると、まあこれおかしいですよ、はいはいはい、どう考えても、まあ普通に考えておかしい、バカなんです、バカなんです、あ、やばいやばい、出ちゃった、なんだけど、なんで一般的なちゃんとした正しい答えをちょっと伝えると、はい、そもそも2時間でも3時間でも長時間配信なんですよ、はい、普通の一般的に言うと、うんうんうん、なの で、 そうです、ね、なんだろう、短いと思わずにまずは固定の時間、さっき言ってたけどね、雪原言ってたけど、固定の時間まずやってみることから始めればいいのかなと。まずは同じルーティン化することが大事かもしれないですね。俺もともとは20時から一番最初の最初期ね、見るでも始めて最初期は4時間だけしか時給もらえないから4時間やってたんですよ、言ってみれば12時間、はいはい、前は時給分、そうそう、時給分みたいな頑張ってね、ただ時給分だけってもう、まあ、4時間でも厳しい、はい、1時、2時、3時、少しずつ少しずつ慣れてってどんどん送らせてたんだけど、だそうしないとね、ミレナムで、やっていくには長時間配信するしかなかったんです、当時。いやー、そうね、そう、うん、そうそうそう、長時間配信すればそれだけいろんな方に見てもらえるし、ランキングはポイントもらえるし、視聴ポイント入るしみたいな感じで、もうやるしかなかったんです当時はね、まあ、今ちょっとね制度変わったので、星猫もね、ミレナムやってるんですけど、あ、そうなんですね、そうやってるんだけど、はいはい、まあ、ちょっといろいろだから、まあ逆にね、それだと厳しいだろうから、まあ、ビルダムでしっかり4時間って決めてやってみるとか、もしくは2時間でやってみるとかでもいいし、うんうん、YouTube とか違うプラットフォームでやってみてもいいですし、みたいな感じで、ちょっと一回ね、なんか決められた時間って守ってやるのが間違いないですね、うん、一番丸いのかなって。いや丸いね、うん、俺らの真似をしちゃいけない、最初から最初からやっちゃったら、いや、雪丸も長時間してるからね、割と本当に、本当に、ね、だけど、うん、その上行く意味わかんない人がいるから、うん、今隣に今この一緒に喋ってる人が意味わかんなすぎるから、うん、基準がちょっとバグってるんですけど、うん、だって、まあ、深夜の2時まで配信してお昼配信して、うん、で夜9時から配信するってもう、うん、言っちゃもう1日の中で一番配信してる時間が多いわけで、まあそうね、そうで、浮丸はもう仕事終わってすぐその配信始めて朝までやってみたいな、意味わかんないですよ普通に、うん、そう、まあまあ普通じゃないんだよやっぱ。だからそれって何が起こってるかというと、友達がいなくなる現象になっちゃうんで、あ、友達で大事にしてあげてください、俺本当は飲み会呼ばれなくなりました、もう一切呼ばれないですやべ、LINE の友達多分5件もいないです、多分5人もいない、多分今 LINE 送って一緒に遊び行こうぜっつって多分来てくれる人一人いるかどうか、マジで本当これだから、みんな俺にならないでほしいと思う、本当に辛いから、あ、涙出てきた、魂打ったとこ、うん、そう、見るために魂打るとこうなっちゃいます。でもほら、配信者のお友達はたくさんできましたからね。あ、確かにね、そうです、ね、確かに確かに、ネットもたくさんできました、代わりにね、そうです、そうです、うん、ただ大丈夫ですよ、どこにでもね遊び行けないから、ね、雪丸今から遊び行こうとかできないからね、残念ながら、ね、そうなんだよね、いやでもそこ悩みよね、遊べないっていうのは、そう、そうそう、でも配信はしたくてしてるから、そう、別に辛くはない、正直みんながいるから辛くないよ本当に、うん、ただまあリアルを大事にしたいんだったらやっぱ考えていかなきゃいけないよね、そうだ ね、 ね、だ両立って点ではちょっとやっぱ難しいのかね、難しい、ね、なかなかね、うん、だから少しずつ折り合いをつけていくってところ、まあ徐々に徐々に配信にこう、そうそう、最初から絶対無理しちゃいけん、うん、俺も最初3時間できつかったからね、おお、そうなんだ、いや本当なんかその配信始めたてとかさ、あーゲームとか 、ね、見られてるのがプレッシャーだった、あ、そっちそっち、へえ、で疲れちゃってたの俺、フォートナイト配信者だったんだけど、そのあ、うまいプレイしなきゃ、コメントも読まなきゃ、みんなどう思ってんのかなっていうのが最初あって、2時間やってたら本当に辛かった時もあったし、ただそれが徐々にリラックスできたし、最初の頃って人いなかったからあんまそんな気づかれしなくない、多分、いや、あのね、うん、最初のフォートナイト参加型で人来るんよ、いや、参加型でやつなんだ、なるほど、でちょっと人数が定着した頃ね、はい、ああ、はいはい、10人とかね、15人20人ぐらいだったよね、辛かったっていうか、うんうんうん、はいはいはい、まあそうですね、固定時間が一番いいのかなと、そうね、思います、はい、これがまあ参考になったらいいですけどね、
頑張ってください。頑張ってください。ダムこれからも盛り上げていきます。はい、よろしくお願いします。同じ仲間として。ありがとうございました。ありがとうございます。お便りありがとう。ありがとうございます。ちょっと浮き丸なんか提案が来てまして。はいはいはい。うさちがあるギフト来た時のアナウンス。流していいなら流させてもらいたいみたいな。あ、いいよいいよ、流してほしいよ。あ、大丈夫ですか。もちろんもちろんもちろん。あ、てか俺の方の定期流しちゃって、ユースたちが今回のこのウキウキラジオのなんか2人のマネージャーになっちゃっていいよ今。だってわ、あ、打ち合わせさ、まあ、一緒にそう入ってるから、うん。だからそっちの方がウサチいいですか、ね。楽じゃない、その方。定期今俺ウサチのやつ勝手にコピーして今流したんだけど。あ、そうそうそう、だからその、うん、あれがあるなら。了解です。ありがとうございます。お願いします。あざすあざす。みんなもちょっとうさちからちょっとコメント。あー、なるほどなるほど。じゃあ俺うーん、まあちょっと考えてきます。うん、なんかね、なんか、はいはい、なんかあげるんでね。はい、了解です。お願いします。さあ、じゃあ、はい、どうしますか。ギフトの方はまだ大丈夫、大丈夫そうですね。あっと、あと切ったか。ちょっと待って、浮き丸の方に俺はないかな。おい、ちょい、はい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 、どうしたどうした。流れ持ち。やだ、ちょっと待って。えうわ、待って待って、はぁ、あ、来たか来たか来たか。いや、まずはね、え、まゆありがとう。あ、まゆか、そっちはまゆか。ありがとう、ありがとう、ありがとう。イエーイ、流れ持ちでいけるぞ。てけうけけけでいけるぞ。ちょっと待って、マジやばいよそれは。ちょっと待って待って、それはやばいよ。回しますよね。回しましょう。こっち一応、マジックブック1個とレベル3ギフト1個で、レベル3がレベル3 の流れ星がお互い共通今投げてもらったんで、ね、1回とりあえずレベル3。レベル3、うわー、マジで。なるほどなるほど。じゃあ今回回しますか。回しましょう。とりあえずまあ名前からだよね。名前ちょっと待って、レベル3、うん、みんなに見せとくね。あ、そう、確かにね。ちょっと1回じゃ見せるね。みんなちょっと待ってね、今見せるね。はい、こちらこちらです。待って、足つりそう、足つりそう。怖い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 。いや、これえぐいな。これどれもレベル3はね、マジでえぐいんすよ本当に。え、待って、これさ、と本当本番なんかさ、見てた時はさ、うん、そんなじゃなかったけどさ、この本番来たら本当に嫌だかも俺。いやー、きついよな。じゃあ名前からいきますか。あ、それとも罰ゲーム決めてから名前いく。あ、バッター、そっちそっち行こう。罰ゲーム、いいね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 。罰ゲーム決めてからでしょ。オッケーオッケー。いや、行きましょう行きましょう。はいはいはい。あ、やだ、マジでやだ。怖え。え、ちょっと真下、真下。え、そっちでしょ。あ、俺か。レベル3、そう、レベル3は決まる。俺だった、ごめんごめんごめん。ちょっとじゃあカットイン。頼む頼む。ウキウキラジオ。おばおばおば。はい、というわけでやっていきましょう。ルーレット回していきます。レベル3ルーレットはいきます。はい。ウキウキラジオ。ウキウキラジオ。うわ、怖え。回んねえと思ったらまた読み込みしてなかった。割り。ちょっと待ってな。読み込み。OK、全然いい。マジでやだ、この間が怖いな。間が怖い。思ったより嫌だったなこれ。ウキウキルーレット行きましょう。金色。マジ？ウキウキルーレット、さあ、彼氏になる。おい、マジ終わったって本当バカ。何出してんだよマジでよ。ふざけんなよ。おやー、おい、マジか。え、本当に彼氏になるか。じゃあお便り読むときどうするんか。え、もう全部ずっと彼氏。10分、10分間。お便り中も彼氏。10分間ずっと彼氏でしょ。あ、オッケーオッケー。よし、じゃあ誰が、誰が、もうどっちかで、どっちか。ゲロ吐きそう、ゲロ吐きそう。これもしかにいいんだけど、レベル3もう一回来て、もう一回同じになった場合、お互いになる可能性があるってことでしょ。お互いが彼氏になるわけでしょ。え、お互いが彼氏になるわけでしょ。え、それ、その10分間でどっちも彼氏ずらすんの。そう。キモ。はい、やっていきましょう。ねえ、ちょっと待って、やばい。頼むよ、これはね、本当ね。いや、さすがに。いや、マジ頼む。決まりにしてくれ、頼む。怖えよ。頼む。怖い。はあ、はあ。雪丸が、イエーイ。おふざけんな、ま。じゃあ、タイマーよろしくお願いします。しゃあ、やったー。ちょっとゲロ吐きそうかも、マジで。本当に浮き丸の彼氏ができました。 やるしかないよね。まあやるしかない。やられてる方も地獄だから、ね、言っとくけど、うん、まあ俺もうこき使ったろ。じゃあ10分間ね。はい、10分間、11時11分まで、はい、行かせていただきたいと思います。はい、よろしくお願いします。
喉乾いた。じゃあいいですか。喉乾いた。え、何？喉乾いた。喉乾いた。いや、お前早く言えよ、お前マジで。お前喉か、お前の喉が乾いてる状態放置してる俺に嫌気がさすかもしれない。お前ふざけんな、ちょっと悔しすぎる。ごめん、喉乾いちゃった。水飲んでも大丈夫、水飲んでも大丈夫。ちょっと待って、お前その水消毒しちゃうの？え、消毒しちゃう、多分、うん。ちょっと待たせよ、お前。いや、はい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 。お前、はい、お前この世の中の菌がお前を汚したら俺はそれで本当に絶望してしまうから。ああ。頼む、本当に。消毒しとくね、これ。ありがとうございます。消毒しとくから、本当に。水消毒して大丈夫なんだ。じゃあこれちょっと待って、ちょっとじ、ギフト反応はどうしたらいいですか。全部。おいお前 G19 個とか、お前俺の浮き丸見てんじゃねえよ、お前。あ、怖い。やめろよ、お前。ラブチ怖い。ラブチはやるよ、お前。え、ちょっと今ラブチ、え、今他の女に、何この女に今ラブチって言ったの、今。マジでごめん、本当にごめん。どうすればいい、どうすればいい。俺はなんでそういうことするの、いつも切腹すればいい。いつも一個どうやって、これ彼女できてる、これなんでこうやってやった、他の女にさ、お前、え、彼女、え、あ、ごめん、ちょ、お前のこと考えてなかった、俺。なんでそういうことするの。ちょっと落ち着いてくれ、お前にプレゼントがあるんだ。え、なにお前にプレゼントがあるんだ。なに俺今日駄菓子屋で買ってきた。お前が好きなもの一個買ってきたんだ。お前、なにお前、そういえばぶどう味好きだったよな。ぶどう味好きだったよな、お前。ぶどう味、うん。これ買ってきた、これお前。え、ちょっと。この酸っぱいぶどうにご用心、酸っぱさアップ、どれかが一つが超酸っぱい。これ買ってきたよ、お前。いいのこれ、あ、画像で見えない、ごめん。リスナーごめんな。いいん、まあ別にお前らに見せなくてもいいけどな、俺と浮丸の時間。私たちの時間じゃ間違いない。これ、キモい彼女おる、これ。彼女おる。これ、うん、これ買ってきたから、え、ちょっと一粒食べてくれよ、お前。いいの？お前のために買ってきたよ。でもゆき子のために買ってきたから、お前。私やっぱり雪丸のこと大好きだから、やっぱりいっぱい食べてほしい。男の子だし。何個食べて、一緒に食べるか、一緒に食べよう。俺、私一個食べるから、雪丸二個食べてね。じゃあ俺も開けるな。うん、ぶどう味ね、ぶどう味ね。じゃあどうする、じゃあお前どこ、好きな、お前レディーファーストって言葉がこの世にはあるだろ。かっこいい、お前選んでいいよ、お前選んでいいよ、お前。じゃあ真ん中食べるね。じゃあ俺右と左食べっから、うん、いただきます。いただきます。浮き子の瞳に乾杯。あー、惚れちまー。うまうま、みんなうまいとかあんの、そんなこと。この奇跡も俺とお前だからだな。あー、もう好き。きつ。ちょっとこれガムどうしよう。ガム捨てよっか。もう捨てる？ちょっと待って。うんうん、え、ガム、うん、どうすればいい？これ。これお前、おい。ガムお前ティッシュになんて捨てようとしねえだろうな、お前。これ、このガムどうすればいいじゃん。お前ティッシュに捨てたらそれ奪いに来るやからおるぞ。な。え、ちょっと、どうすればいいの、これ。この食べかけたガムをどうすればいいの、雪丸。お前、窓開けて捨てろ、そっから、お前。窓開けて捨てたら、そっからカラスとか、誰か、私の。お前、カラスとかじゃない、もんだ、人間、ヒューマンに与えられなければいいんだ、お前は。いや、そんな。いいの、本当に。いいの、本当に、それで。なんで私の食べかけのガム食べてくれないの。なんで食べて、どうやってこれ捨てたの。ごめんごめん、忘れてたな、いつもの。うん、いつものね。いつもの忘れてたな、ごめん、忘れてた。いつもの、ね、しばらく会えてなかったからな、俺たちな。うん、いつもの、いつものね。ごめんな、噛んどくから、保管しておくから、ちょっと待ってて。うん、これちょ、ウキコ一つ言っていいか。うん、何？10分ってクソ長いな、これな。お前、ちょっとこれ5分、5分でいいぞ、これ。俺らな、お前にご愛を伝えられるのがすごい嬉しいんだけど、これ10分はちょっと長すぎた。やってみて思ったんだけど。わかる。10分長すぎた。しかも、なんかもう、俺も罰ゲームになってるのがびっくり。あのね、なんでなんで私まで。なんでお前が彼女なんだ。うん、わからない。あ、クマちゃん、クマちゃん、ありがとうな、お前。あ、クマちゃんです。だがそのぬいぐるみはお前ウキ君だ、お前抱かせないからな、俺が抱くからそれ。まず、え、ちょっと待って。ダメし、あれだな、どうした。他の女からクマちゃんもらってラブチって言った今。ちょっと待って。違うんだ。聞け、落ち着け。一回落ち着いて俺の話を聞けって言うんだ、お前は。お前な。お前マジで。
一回落ち着け、大丈夫か、うん、一回落ち着いたな、うん、大丈夫、あくまでリスナーだ、わかるか、うん、俺とお前リスナー、わかるか、この三角関係、わかるか、うん、女じゃない、うん、リスナーなんだ。でも女だもん、性別は。じゃあ女じゃない、男だ、男だ、もう俺の中では男だ。あ、本当に、本当に、俺の中では男だ、男だ、本当に、うん、あ、男だ、あ、な、大丈夫だろ、男からもらったんだ、うん、はぁ、ちょっと待って、ちょっとこれ、これどうしよう、チチンプイ、ちょっとチチンプイプイどうしようか、これチチンプイ、とりあえずギフト一回リアクションやって、これとりあえず保管、じゃあとりあえずラブチだけ、ラブチ、うん、ありがとう、俺とウキマルの愛を表してる素敵だな、うん、ラブチ、あー、なるほど、ね、このギフトリアクションも、ちょっと取っとくからな、取っとくね、あと4分もあるぞ、お前、おい、ちょっと待って、決まる、うん、お前疲れてんじゃん、大丈夫か、疲れてんじゃないか、ちょっとあの大丈夫か、なんで私の方が疲れてるのこれこれちょっと5分に返させていただくことは可能か、リスナー、リスナーの皆さん、どうですか、これ10分は長すぎ、こうお便りもいけないんだ、お便りです、愛を叫べる時間が、はい、多いのは嬉しいんだけど、うんうんうん、面白いゾーンすぎて冷めてるゾーンいっちゃうかもしれない、これこれなんかちょっともうテンション下がれてない、大丈夫、みんなみんな大丈夫、ダメ、うんうん、ダメしかコメントないな、ダメ、まあまあ、じゃあ今日はこれでいこうか、次回は俺たちの裁量で変えちゃえばいいんだからな、うん、そうですけどな、ありがとうな、ダメだよ、ラブちゃいます、あーあため息も出ちゃうね、大丈夫か、ため息で嫌なことあったか、お前、うん、大丈夫ない、最近嫌なことでもあったか、大丈夫か、最近お前心配だ、お前、ゆきまるがイケメンすぎて、あ、他の女が寄ってきちゃうの、ちょっと聞いてくれお前、うん、お前聞いてくれお前、俺が今イケメンすぎんのお前のためなんだ、お前な、私のためなの、そう、お前のためだ、お前、お前にかっこいいと思ってもらいたくてかっこいい、絶対ダン車のぬいぐるみあなたを撃ってきゃ、オスもせやずっす、ダブチ、ありがとうございます、テキュン、じゃあ、分かんなくなっちゃった、うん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 、お前のためにお前かっこよくなってんだ今、あ、分かってるか、ありがとう、分かったか、うん、あ、あなたのことしか見えなくて、これでレベル18、フリエッタータイム、ありがとう、テキュン、レベル1レベル2発動する、なるほど、おいこれ罰ゲームがあと2個残ってる、ちょっと嘘でしょ、ウキコ、何何何何、罰ゲームストック2個残ってる、お前嘘でしょ、楽しみだな、あおい、ありがとう、楽しみだお前、あおい、ありがとう、マジックムくんてきゃ、お前この彼氏が終わったのも一回お便り挟むか、これ一回お便り挟まないとあのテンション死んじゃうかもしれない、本当はお前と話していたい、俺も、うん、俺も私も話していたい、俺もって言った誰だ、誰だお前、誰だ、渡って私だよな、私、そうだよ、私、そう、私、うん、私、よかった、よかった、うん、お前女の子だよな、私女の子、うん、私う女の子、うん、よかった、私、いつまにか罰ゲームが、これあのレベル3のギフト来た時点で両方罰ゲームになってしまう、なんでお前が彼氏か彼女になってるのか、罰ゲーム2倍だぞこれ、罰ゲーム、これこの後もし逆になったらもう雪丸が、あれ雪丸が やばいよこれ、逆もあるよ、やめるか、逆もあるか、これ逆もあるのか、うん、あるいいのか、今決めとかないとまずいぞこれ、彼女あるのかないのか、ある、だって私やってるもん、お前私やってるもん、もうすでにもう今頃引き返せない、私は、そうだよな、そうだな、うん、お前のそういうところに惚れたんだ、うん、俺は、ありがとう、うん、私のことを思ってくれて、はい、ありがとう、あ、お前のことしか思ってないんだから、うん、ありがとう、本当はこんな配信すぐやめたいんだよ、うんうん、お前バカがよ、お前、お前そんなこと言って思ってるか、バカ、お前マジで、誰がお前の彼氏じゃ、マジで、お前そんなことばっか言って気持ち悪いな、お前バカが、お前バカしか言えない、バカバカがマジ、うんちうんち、お前、うん、まあ、うんちお前だ、うんちよ、これマジで辛い、気汗がダラダラや、お前これマジで汗やべえ、ああ疲れた、これ今日これ疲れたな、ラジオ俺いい、これで終わりでいいかもしんねんなおい待って待って、うん、じゃあとりあえず一旦お便り挟みまして、溜まってる分行かせていただきます、次ね、オッケーオッケー、じゃあちょっと一旦ね、ステイで、たくさんギフトありがとうございます、はい、皆さんね、ありがとうございます、ちょっと一旦ね、お便り2個いっちゃうか、それともお便りとく、え、まあ1個ずつでいいんじゃない1個ずつでいく、よしよしよし、じゃあ次、じゃあ決まる読んでください、はい、はい、いやーすごい、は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 い、じゃあお便りいただきました
や、ちょっと待って、ちょっと待って、ちょっと一回ちょっと待って、はいはいはい、ちょっと水飲ませてもらっていいですか、マジで。あのね、俺も無理、水飲まないと。どうだった、最高だった、みんな。たださ、今とりあえずね、もう一個言っていい、もう一個言っていい、なんか途中さ、ガム罰ゲーム入ったの何マジびっくりしたんだけど、今何にもないのに急に俺ら自分が地雷踏むやん罰ゲーム。あれしかなかった、ツッコミ入れなかったんだけどさ、あれし思いつくのがガムしかなノリでやったけど、どうしても罰ゲームやってんだよ。でもほら、でもリスナーは喜んだぞ。まあ確かに確かに、リスナー喜んだ。よしよし、楽しんでもらえてよかったよ、みんな。配信者がいつも考えてることはリスナーを喜ばすことだろう。確かに確かに確かに、コメント読めなくてみんなごめんなったな。いや本当に、うん、だから見れてるから、今回はね、うん、そう見てるんだから、ちゃんと見てるからね、うん、みんなちゃんと見てる、うん、ありがとうございます。さあ、読んでもらっていいですか。わらわら来なかったら俺こんなテンションでやってなかったかもしれないからね。そうはい、というわけで、じゃあお便り読んでいきます。はい、はい、お願いします。使い切りましたさんからいただきました。おい、あ、使い切りましたさん、誰だろうね、使い切り誰だろうね、これね、どうだろうね。お悩みをご記入くださいということで、はい、はい、あまりゲームに誘っていただけません。どうやったら誘ってもらいやすくなりますか。最近ラストっていうゲームにも誘う誘うって言われているのですが、2週間経っても一緒にやってくれないやるやる詐欺にも会いました。悲しいです、草。はい、というお便り来てますけれども、あ、もう誰かがね、誰かが誘ってるんだ、ラストやろうよって、やりましょうよって。はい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 、はい、どっかのペンギンがね、どっかのペンギンが、どっかのペンギンさんがね、誘ってるのにもう関わらず、お、やりましょうよって言ってんのに、その後のお返事が、まあ、配信だけど上辺だけの関係って、ああ、なるほどね。まあなんかわかんないですよ、誰かわかんないんですけど、確かその人がね言ってたんですけど、あの、まず、1回目ですね、ラスト誘った時は、運営の人に言ったのに、待って待って待って、え、ゆきまるの話だ、これ。はいはいはい、いや違う違う、その人が言ってたんです。その、俺じゃないですよ、俺じゃないかもしれないですけど、その他の人から聞いた話ですよ。うん、その他の人が言ってたのは、まあ、1回目はその配信者サーバーでやってて、でその、まあ、運営の人に推薦したんですけど、運営の人が招待しなかったと。まあ、なのでその人はまあ悪くないんじゃないかなと思うんですけど、で2回目は、まあ、その、まあ身内でやろうってなった時に、あの、まあ、誘う、まあまあ、その、まあ、やってたんですよね。おう、やってたよね。でそれでも兄さんとかコディってことね。いやいや、まあ、その3日4日で終わったんですよね、あの時間がなさすぎて。ああ、はいはいはい。たついてその人が言ってました、やっぱり新しいランクも始まったし、まあ、こうちょっと、まあ、みんなちょっと時間が合わずに、こうせっかく建てた建物が壊されちゃったりすることが多かったので、まあ、一回ちょっとその時にはまあ終わってしまったというって言ってました、その人が。あ、その人がね、ゆきまるじゃなくてね。その人が言ってました。え、なんか 今お悩みの相談しなきゃいけないのに、なんか言い訳しか聞こえてないんだけど、何何これ。いや、じゃあこっからで、あ、こっからその人の話を聞いて、はいはいはい、そうそうそう。え、でも、でもなんか最近、最近でも結構その人と係さん結構ゲームしてるみたいですよ。で、まあなんか、なんかまあ風の噂なんですけど。え、なんで係さんの名前出てきたの急に。え、ちょちょ、あ、いやいやいや、ちょっと待って、いやいやいや、ちょっと待って、ちょっと待って、係さんが、係さんが今回の、ほら、あの、あれじゃないですか。あ、いやいやいや、いやいや、そう、いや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 、いや、使い切りましたよ。予想、予想、予想ね、予想。係さんかなって予想ね。予想。使い切りましたさんだよ、ダメだよ。予想ね、使い切りましたさんね。いやでももうなんか話によると、まあなんかその人と、まあその人、まあ最近結構ゲームしてるみたいですよ。ああ、だからこの間も浮き丸カスタムにもなんか一緒に出るみたいな話も。おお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 うおう、なんで、まあもう解決してんじゃないかなみたいな。ああ、やっぱもう誘ったから、ゆきまるが、じゃあ係さんを誘った、ちょっと、ゆき、誘ったから、使い切りましたさ、誘ったから、そうそうそう、あ、もうじゃあ問題これ解決しちゃったよってこと。そ、誰かわかんないけどね、誰かわかんないけど、ね、解決したんじゃないかなっていう話はあります。おう、はい、うんうん、おー、なるほど。え、どうだった、あ、もう次行く、次、おー、次、あ、まだ、あ、はい、どうなんですかね、これね、この問題解決したかどうかちょっとしっかり聞いて、解決しますか、どうですかね、大丈夫ですか、この人は。でも、うん、ほら、匿名だから、この人、ああ、そっかそっか、名指しで読めないしね、うん、そう、名指しで読めないし、なるほどね。はい、あ、はい、なるほどね。あ、エーペックスは誘うけどラストは誘わないのが雪丸の方針だと。雪丸、うん、ん、雪丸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 、だ、だ、え、僕、僕、ん、いや、あ、じゃ、雪丸はどっから出てきたんですか。え、ゆきまるがって今言ってたよね。え、ちゅちゅちゅ、言ってない言ってない。お、お、
いやだ匿名ですか。ああ匿名だから。匿名ですし、そうほらラスト誘ってた人も匿名じゃないですか。わかんないじゃないですか。うんうん、ね、はい。なるほどね。なるほどね。あでもちょっとまあどうやら、うん、どうやらですよ。どうやらね。わかんないですよ。雪丸わかんないですけど、うん、まあルッツの。おう。まあ雪丸と名前が似てるって言えば、うん、浮丸以外にもう一人いらっしゃると思うんですけど。みんないたっけ？ゆきるさん。ああ。がなんかまあみんなでなんかラストやりたいねみたいなお話をしてくれてたんであるかもしれないですね。ああなるほどね。はいはいはい、はい。まあ、あるかないかはね。はいということでした。おおなんか縛り悪いなおい。おいとか縛りお前もうち考えてけよお前しっかりよ。考えただろ。考えただろ。お前ちゃ微妙だよ。カスタム一緒に出るもんだって。まあまあまあな。まあな。カスタム一緒に出るもんだって。あ勝手に勝手に。ウキウキラジオ。よしよしよし。はい、これで全部か、はい、よしよしよし。はい、というわけでね。はい、次の。素晴らしい。全部解決だね、はい、今のところ。今のところ全部解決だ。あれ、無理やり締めた。いやいやいや、そんなことない。そんなことない。どうしますじゃあ、あとお便りが、うんうん、これとあと2個あるんですよね。2個あるね。じゃあギフト罰ゲームいきますか。いきますか罰ゲームね。いきますか。いや、わかりました、うん、ってことで、レベル1ルーレットとレベル2ルーレット。え、待って、かける2個なの。かける2個も来てるのか。あ、そうだ、ありがとう。そうだそうだ、クマちゃんと。そうだ、さっきステッキももらったもんね。そうだよ、クマとブックもらってる。あ、レベル1ルーレットかける2、レベル1、レベル2ルーレットが1か。そう、よしよし、じゃあレベル1からいきましょう。レベル1、いや、じゃあ早速ね、はい、やっていきたいと思います。はいはいはい。係さんさ、でもこれひょっとしてなんかネタ持って待機したんじゃないのかちょっと俺思うんだけど。係さん待機、ネタあります。ネタありますって聞き方やばくない？ちょっとさすがネタありますって聞き方。毎回でも、うん、毎回ネタあるんですって言ってくるんですよ。あ、ちょっとやりたいネタがあるんですって言ってくる。おお、なるほどね。ちょっと思ったんだよ、ね、なかったら大丈夫です。なかったら大丈夫。冷ったこいつ。こいつ冷った大丈夫です。なるほどなるほど。はい、どうだろう。いや無理よね、それもういい。怖い怖い。え、あ、上がりたいか。あ、でもなんか怖いは怖い。もういい。怖い怖いってこと。でも怖いって言ってるね。怖い怖い。あ、じゃあ一回上がってみます。じゃあちょっとね、呼びしますか。一回お呼びしますか。うん。カリさんね。カリさん、じゃあ、え、ここ、いやいやいや、ネタとかじゃないじゃないですか。一回上がってみようよっていう。うん。ね、じゃあ、ここ、あ、どうしよっか。カリさん、招待できるとこ移動します。ねえ、どうしようか。じゃあ、カリ、とつまちの方に移動します。あ、じゃあ、行きますか。あ、いいです、いいです。はいはい。はいはい。ウキウキラジオ。はい、ウキウキラジオ入って。はいはい。アットマーク、はい、あ、うざいうざい、え、なんですかなんですか。あ、こんにちは。なんですかなんですか、こんにちは。違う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 、何がかかりさんです。かかりさんです。これおめでとうございます。おめでとうございます。上がりました。あ、どうも、e スポーツチーム大勢所属の、あー、自己紹介あって、よかかり長、かかりと申します。いいですね、ありがとうございます。はい、違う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 、どうしました、どうしました。気持ち悪い、気持ち悪い。ここに、なんで気持ち悪い、気持ち悪い。ちょっと、ええや、もう、さ、うん、拍手飛び交ってんの。いや、拍手飛び交ってんの。ありがとう、みんな拍手ありがとう。みんな拍手、はい、拍手、ありがとう、ありがとう、拍手、うん、ありがとう。うわ、やだなこのリスナー。いや、いいリスナー持ちましたね、これは。いや、ありがとう、優しい、みんな優しい。ありがとうね、みんなコメント。優しいんだから、みんな、ほんとに。うるさい、素晴らしい、うるさい、うるさい。じゃあもう、ね、ちゃ活動のためながらね、僕はね、ゆっくり二人のね、配信を見てたわけですよ。で、あなたたちのね、この企画をやるって時に、うん、なんか お便りお待ちしてますってなったから、うん、もうそのツイートの5分後には僕、はいはいはい、もう出してたと。出してたん、うん、ありがとうございます。ありがとうございます、ありがとうございます。本当にで、いいじゃない、もう分かる。なんで俺がここに来る必要あるんですか。だってね、だってね、分かりたそうにしてた、ね、してた。いや、俺らの愛ですよ、これは。そうそうそう、うん、え、いらないっすか、俺たちの愛。いやいや、嬉しいっすよ、嬉しいっす。あー、嬉しいよね。あー、よかったよかった、よかった。うわー、押しつけがましい。じゃあ嬉しいっすよ、嬉しいっすけど。そうっすよ、これ今回はね、ウキウキラジオってね、ほら、もう皆さんからね、待ちに待った第2回のイベントじゃないですか、これは。はいはいはい、そこにさ、ね、
ありがとうございます。来ていただいて。来るおじさんが来るっていうのはね、うん、あれじゃないですか。いやお兄さんが何言ってんすか本当に。もう嬉しいっすよ。お金しか出してないですか僕。お金しか。いやいやいや。多分ルッツとゆきまるさん合計多分10万ぐらいしか出してないんで。えぐ。えぎ。えぐ。ありがとうございます。ありがとうございます本当に。ルッツ総合、ルッツは総合ですけどね。あいやいやありがとうございます。あいややめてなんかその。ありがとうございます。ありがとうございます。ゆきまるは。ああ。さあそろそろねご退出していただきたいなって感じなんですけど、やっぱ時間もあるんで、もうもうもう。大丈夫ですか？いやもう大丈夫です。ああそうですね。大丈夫。はい。ほら。ありがとうございます。はい、というわけで、後日ですね、浮き丸と雪丸、かがり3人のコラボ配信あります。皆さんお楽しみに。ありがとうございます。お楽しみに。お楽しみにね。お楽しみに。やっていきたいと思います。聞いてないやつ。俺もびっくりしてるやつね、これ。雪丸もびっくりしてるやつね、これ。浮き丸の急な突発な提案。まあまあ、でも楽しそうですね。まあ楽しそうだね。すごい楽しみだね。腕の内側痒くなってきたまあその辺はじゃあ後日改めて告知してくるんで、はい、ありがとうございました。ありがとうございます。ありがとうございます。ゆきまるバカ、おいゆきまるバカって飲んでよ、ね、おいこれ消えてった、。はい、じゃあ戻りますか。戻りましょう。はい、いやさあさあ面白かった。はい、というわけで罰ゲームルーレットやってきますか。罰ゲームルーレット、じゃあレベル1、2回からいきましょう。はい、レッツゴー。お願いします。ウキウキラジオ。あ、消えちゃった。カットインね、カットインね。はい。ウキウキラジオ。ウキウキラジオ。さあ、何が出るかな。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 さあ、名前からね。どっち？どっち？ウキマルが。よしよしよし。まあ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 。まだって俺レベル2レベル3当たってるから俺。確かに確かに。手汗えぐいてた。お疲れつかかりさん。はい、じゃあレベル。まあレベル1まだね、まあまあまあさらっとさっきのに比べたらね、いや感知やばかったねマジで。いやマジでつらかった本当に。あれはやばいて。いや行くよ。いいよ、ウキウキルーレット。さあやってみましょう。さあさあさあ何が出ますか。ドンドン、ぴょんぴょん来ました。さあ可愛くお願いします。何の対応なる。うさぎかな。うさぎかな。うさぎ、うさぎのルーレットね。なんだっけ、何、そう、何もらったっけ。あ、まだ何でもいいか。どっちしろありがとう、二人、うん、そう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 、そう、それでいこうか、はいはい、じゃあいきます。はい、浮き丸と雪丸にギフトをくれてありがとう、ぴょん。ありがとうございました。きっちー。かわいくはねー。きちんだからこれ。ほんとディスコード音質良すぎて。きちんだから本当リスナーさんに聞いてるより。リスナーさんもきついよ多分。あ、もうすごいもんだって。ゲッソリしか言わないもん。ゲッソリしたのね。さあじゃあもう一回ね。あ、もう一回。あ、僕はいレベル1。じゃあ次ルーレットまでいきますか。そう、行きましょう行きましょう。さあ行きましょう。はい、コメント Thank you。 第2回目いきましょう。カットイン入れまーす。はい、お願いします。はい、ウキウキラジオ行きましょう。せーの、はい、ウキウキルーレット。ウキウキルーレットいきましょう。さっさっさっさ、何が出るかな。ガムやめて。ガムしんどいね。ぴょんぴょん。ぴょんぴょん。ぴょんぴょんしたの。ぴょんぴょんが出ました。さあ名前ルーレット。おー、名前ルーレットいきましょう。レッツゴー。はいはい。ぴょんぴょんきつ、きついね。さあどっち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 よ。浮き丸に、おし、これはじゃあ、じゃあ、ね、じゃあ浮き丸が、お前本物見せてやるよ。はいはい、お、ぴょんぴょん見せてください。では行かせていただきましょう。はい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 。浮き丸と浮き丸にギフト、うん、ありがとう、ぴょん。かわいすぎる。マジでかわいい。いちょっとちょっかわいいな。かわいい。いやちょっとなんでお前、見ろ見ろ、お前らおかしいな。リスナー大好き。マジで可愛いって。ほらこっちだろ、ね、あーこっちにもありがとうございます。ほらもうみんなわらわらと可愛いしか言われてないから。ゆきまる、なんでありがとうございます。
あ、シュキー、ありがとうみんな。え、俺もみんな好きよ、本当ありがとうね、本当。そうでしょ。裏切り。え、どうしたどうした。え、マユとか母上とか裏切ってんじゃん、もはや。いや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 ね、それほら、かわいいかわいい。わあ、なんで。ほら、ハッキャーです。ハッキャー出せ。モーストマスキャラ的やるつ。あ、うちかわいいね、友達みんな。ありがとう、わらわらマジでやるつ。え、ってことはさあ次のルール。そうだね、これレベル、あ、レベル1発動。まあレベル1もう一回発動だ、もう一回だ。うわ、レベル1もう一回だ、もう一回だ、もう一回だ。これじゃあ行きましょう。じゃあ名前からお願いします。ありがとう。だって可愛いもん、ありがとう。俺可愛くないみたいな言い方やめてもらっていいですか。いや、浮き輪も可愛いよ。だよね、さっきね、さっきの可愛くなかったけど。え、そう。え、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 さあ行きましょう。浮き丸が。はいはい、また行くよ。いいよ、レベル1ルーレット。いいよ、ウキウキルーレット。さあ、そう、さあ、さあやっていきましょう。早口言葉。おオイラはいつでも浮き丸の味方。ありがとうな。早口言葉来ました。お、早口言葉何しますか。じゃあ何言いますか。うんうんうん。じゃあ東京特許許可局で。東京特許許可局。はい、もう一回。東京、うん、特許許可局。東京特許許可局。いや、ちょっともう一回だな。東京特許許可局。許可局。うんうん。え、できたでしょ。もう一回、落ち着いて、落ち着いて、もう一回、もう一回。東京特許許可局。ね、待って、待って、東京特許許可局。東京特許許可局。そうそうそう、それをじゃあもうちょい早めに行こう。東京特許許可局。どうみんな、どう。行きたい、行きたい、行きたい、みんな行きたい。ちょっとみんなに聞こう、みんなに聞こう。みんなに聞こう、どう。どう、行けた？行けたよね今ね。ダメ？セーフ。あ、行けた？どう。行けた？どうどうどう。行けたべ、行けたべ。みんなどう、みんなの判断でいいよ、みんなの判断でいいよ。あ、ダメダメダメ。あ、じゃあもう一回行くよ、行くよ、行くよ、みんな見てる、行くよ、行くよ、行くよ。東京特許許可局。どう。ダメだよ、ダメだよ、もらっちゃった。あれ。東京特許許可局。東京特許許可局。どう。特許許可局。ダメダメ、許可局だ。300のプレコメアウト、いただきました。ダメか、惜しいな。ダメか、行けよ、行けよ、東京特許許可局。どう。あ、どうどう。お、今のどう、だ今のどうどう。いや、甘めにね、甘めに見て。ダンダメ。浮き丸、浮きリスは、浮きリスは。いや、あのね、許可局局長まで言わせると絶対に言えないから、あの、省いたのよ。そう、許可局、東京特許許可局。東京特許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 東京特許許可局。うん、東京特許許可局。あっ、あ、どう。ちょっと待って、おもろすぎる。どう、おもろすぎる。どう。ダメ、今受けてなかった。そうだね、これ何回か決めとこう。じゃあ10回まででしょうね、次からね。東京特許許可局。どうどう、ギリギリ。東京特許許可局。頑張ってるよ、浮き丸。どう、この東京特許許可局。どう、今30回目くらい。許可局、許可局、許可局。だ、どうどうどう。東京特許許可局。みんなの優しさ。あ、パチパチ来ました。あ、オッケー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 。ありがとうございます、ありがとうございます。よくできた、ありがとうございます、ありがとうございます。よかったよかった、よしよしよし、よくできた。冷やせや、やばい。それやんのきつ。さあ、じゃあ次行きましょうか。さあ、じゃあレベル2かな。レベル2だね。じゃあレベル2から名前から行く、あっちから行く。じゃあ名前、え、どうする、どっちからいい。そっちから行く、そっちから。じゃあレベル2の罰ゲームから行きたいと思います。はい、よろしくお願いします。お願いします。行きますよ。よ、レベル2、レッツゴー。ウキウキルリット、ウキウキルリット、ウキウキラジオ。これはどう。どうどう。全力で相手を紹介ということ。おお、まあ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 、なるほど。僕気持ちよくなれるんだね、きっとね。そう、相手が気持ちよくなる。うん。どっちか。さあ、じゃあ行きます。名前ルーレットで。名前ルーレットで行きます。はい。行けよみんな。さあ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 。アウトですって今頃来ちゃった。ごめんじゃん。さあ、どっちだ。ゆきまる2、
よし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 、こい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 、さっきレベル3やってんだよこっちは。くそー、いや俺もレベル3巻き込まれてんだよな。確かに。さあお願いします。はい、じゃあやっていきましょう。はい、じゃあいきます。じゃあね、雪バロをね、今からあチョコバナナもあれてます、たこ焼きやってみてください。あれです。じゃあというわけでやっていきたいと思います。雪バロのことをね紹介していきたいんですけれども、雪バロ何がすごいかって、学生だよ、学生で若いのに若いのにだよ、こんなに配信してみんなのこと思いながら行動してんだよ、活動してんの。みんなわかる？こんなすごい人おる？いないよね。だってさ、学生で勉強しながら国家試験やりながら10時間配信して、どうやってこんなことができるんですか。いませんよこんなすごい配信者さ。もうこれはね、みんなが、みんなが雪丸を支えてる。だから雪丸がすごいだけじゃない、雪丸のリスナーみんながすごいんだよ。最高なんだよお前ら、最高だよ。あれでしょ最後言う言葉困ってんだなおい、最後言う言葉困ってたな。いや素晴らしい、全力でしたね。全力でしょ、素晴らしい、ありがとうございます。いや、明日もこんにちは、ありがとうございます。全力でした、全力でしょ、まあ、こんぐらいの勢いでね、うん、もう全力でしょ、すると、うん、はい、ありがとうございます。汗かいた今、普通に汗かいた、汗かく、いやでも全力ってことよそれも、うん、全力で出てきてる。そう、国士も頑張ってたしないとしてね。はいはい、シューター聞こえるよ、雪丸聞こえるよ。あー、300円のプレミアムカント嘘つきナイスでありたす、素敵、ありがとうございます。おい嘘つきって言うなこら、おいアンチいますね雪丸配信の。あぶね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 、ありがとうございます。さあ、じゃあこれで消化しましょうか。とりあえずギフト罰ゲームは消化できましたかね、はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございます、たくさんの盛り上げていただいて。じゃあお便り行きましょうか。行きますか。はい、はい、じゃあ次ゆきまるが読む番かな。はい、はい、4個目、あとこれともう1個ですね、はい、行かせていただきたいと思います、はい、さあ今回は匿名希望さんですね。はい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 、うん、匿名希望、あ、じゃあいいですか、読んで。いいよいいよ。さあ、こんばんは。いつも甘栗もぐもぐ食べながらお二人の配信楽しく見てます。ああ、栗が好きな方と。ね、甘栗うまいもんね。甘栗うまいな。うんうん、配信は楽しくできてるので続けていきたいのですが、プライベートで眠くて眠くて仕事中寝てしまいます。うん、寝るつもりはないんです。勝手に目が閉じていきます。ああ、わかる。それで寝るなんだけどな。うん、両立して頑張りたいので仕事中寝落ち回避方法、いい眠気覚まし方法があったら教えてください。なるほどなるほどなるほど。いや、これはもう配信者の宿命ですよね。いや、もうしょうがないね。やっぱり遅くまでこうランクキープとかで頑張ってやってると、うん、絶対眠くなるもんね。いや、きついね、正直ね。本当にきつい。眠くなるよ。え、浮き丸も実際きつい。きつかったね。あ、きつかったんだ。やばかったね。すごいわ、命すり減らしてるね。そうだね、あの子はね、いい、仕事中寝落ち回避方法、いい眠気覚まし方法、これは浮き丸が得意なんじゃない。え、もう俺めちゃくちゃいっぱいあるから、浮き丸から一回話してもらっていいんじゃない。寝落ち回避方法か。ないない。じゃ勉強してて眠くなったりとかしないの？あ、する、うん。マジでする。その時どうしてんの？あのね、うん、目ガン開きにして、うん、あの一回深呼吸する。おお。ふうってめっちゃデカめのやつすると、うん、ちょっと治る。へえ、なるほどね。はい。まああとは、うん、やっぱりドリンク系だよね。ああ、コーヒーとか。そうそう、コーヒー、まあ、カフェインとかもマレットブラウンとか、はいはい、まあ、そこら辺はまあ聞く聞かないっていう人もいるけど、雪丸は割と聞いたかな、まあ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 って感じですね。まあその2個ぐらいかな、はいはい、なるほど。はい、じゃあ雪丸いいっすか。もうめちゃくちゃ花火が刺す、花火です、花火1ストックということで、ありがとう、ナイス。はい、じゃあ雪丸の方からじゃあやっていきたいと思います。これマジでみんなにおすすめ、あのみんな眠い言うでしょ、結構言うじゃん、うん、浮き丸のリスナーも眠い辛い結構眠くなっちゃうって人いると思うんだけど、はい、これマジでやってほしいのがまぶたを冷やす、まずね、まずだから俺よくやってたのが、缶コーヒーとか何でもいいの買ってくれて、まあ、カフェインだけどやっぱどうしてもすぐ効かないから、うんうん、冷たいキンキンに冷えた缶系のアルミとかね、缶系のやつ買って、うんうん、それをまぶたに当てる、めちゃくちゃ気持ちいいよね。これやるだけで両目ね、これやるわけですよ。これやるだけで、まあ、30分から1時間は延命できる。まずこれまず1個、そうこれまず1個、あともう1個科学的に言われてるのが脇の下を冷やすこと。あ、はいはいはい、脇の下も冷やした方がいいらしいよ、うん、じゃあもう目と脇冷やせば最強と。そうで、あの家とかもし、ね、あのまあ外出先で厳しいと思うんだけど、氷
単純に氷用意して氷まぶたにくっつけとけ間違いない。ああ、最強だもんな。そう、氷はもう冷たい、もう冷え性ってかなんかね、なっちゃうから、あれやっときゃ間違いない。そう。で、一応俺の方だった、俺のね、その職場だと冷蔵庫があるから、冷蔵庫に冷えた飲み物入れといて、あ、眠くなったら飲むんじゃなくて、そのまぶたに冷やす、そう、冷やす。で、また戻すみたいなことやってるだけでも、十分効果があったかな。はい。そう。で、プラスで言うならば、まあ、俺の場合だと環境作りから入ってて、その、最初はできなかったけど、まあ、だんだんちょっとこう立場なんか仕事をさ、なんか相手が失敗してるとき、自分が失敗してないときとかをちょっと立場上に立てるんでね、そんなの繰り返してって、まあ立場上に立って、なんかいい感じにこう俺は寝れるけどお前寝ちゃダメだよみたいな空気作れるようになってたかな。仕事中に休み時間とかで、なんか休み仕事中って結構職場と寝づらいんですよ、多分他の人もみんなそうだと思うんだけど、割と多いと思うんだけど、その中でどうやったら寝れるかって言ったら、立場上上になってると寝れるんですよ。だからやることやってるぞと、そうやることやってれば寝れるから結局は、うん、だからそこでしっかりとやることやって、まあ、相手より仕事ができる状態作っとくとすげえ楽になる、気持ち的に余裕になるね、まあ、寝ててもやってますよって感じだもん、ね、そうでもし何かあったら起こしてくださいねって一応声かけるんだけど、まあ、実際起こせないじゃん、そんなで仕事ちゃんとやってんのに、ね、俺の仕事お願いとかできない人ばっかだから基本的には、うんうんうん、だからまあそんな感じで立場的に優位に立つとなお過ごしやすくなりますね。これは参考になりそうだね、冷やすのやつとか特に、はい、まあ、冷やす系は一番いいと思う、だから単純に環境作りはまあ人によるから厳しいだろうけど、うん、って感じですね、仕事にもよるしね、そう仕事にもよるからね、なかなか、いやこれは結構参考になったんじゃないですか、眠い時は目を冷やすと、そう脇と目、これは決まるもやっていこうかなと、うん、脇目です、脇目、目脇、はい、うん、マジやってみで、うん、これもう一つ、はいはい、質問やご意見のところに、ね、ほうほう、一つこう言っていただいてるんですけど、おあ、大丈夫ですかね、お悩みはあと何か言うことは、はい、あ、大丈夫ですよ、いいですかね、特にまあとりあえず目を冷やす、脇を冷やす、まあ、エナドリとか飲む、はいはいはい、頑張ってください、甘栗たくさん食べてくださいね、甘栗さん、はい、ありがとうございました、甘栗さんありがとうございましたで、何か質問やご意見のところがですねありまして、お二人でお歌コラボなんてどうでしゃう、ハート、どうでしゃう、はい、なるほどね、はい、はいはいはい、まあこれもね、お歌コラボ、なるほどね、まあ歌ってみたってこと、歌ってみたを、じゃあコラボしたらどうですかって話ですかね、なるほどなるほど、まあまあでも今後ある可能性もなきにしもあらずと、はい、というわけでじゃあ始まりました、はい、ウキウキクラウドファンディング、イエイイエーイ、始まりました、後日さあ説明お願いします、はい、後日、はい、ウキウキ、これ本当に今アドリブで喋ってんだけどみんな、はい、いいです、はい、アドリブでどうぞ、もう何にもこいつにも雪丸にも何も話したいんだけど、はい、何も聞いてません、はい、はいはい、やってきます、はい、ウキウキクラウドファンディングということで、後日ウキ丸と雪丸の歌ってみたを実現するために皆さんから支援を募集します後日クラウドファンディングのページを作りますので、そのそちらから、資金を応援していただける方、ぜひとも1円から10円からでも構いません、よろしくお願いいたします、ありがとうございます、お知らせいたします、よろしくお願いします、すごいです、アドリブでこれが出ますからね、うん、皆さんこれ本当に任せてください、分かんないから本当全部喋らせても、喋らせてもだとね、はい、まあ、実現するにはみんなの応援が必要だよということですね、あ、そういうことですね、そうやっぱただじゃないんですよね、この系もね、よろしそうでね、難しいですから、はい、本当よろしくお願いします、はい、もちろん、はい、クラウドファンディングで支援してくれた方にはちゃんとそれなりに特典がつくはずなんで、まあ、その辺はね、まあ、いろいろね後から話し合って細かく決めていこうかなと思います、はい、よろしくお願いしま す, いしますはい、はい、ってことでありがとうございました、ありがとうございました、今どうですか、さあこれは何が発動だ、レベル1か、つかつかさんかな、つかつかさん、あれだっ打ち上げ花火です、レベル1ですね、さあじゃあ今回じゃ名前からいきますか、いきましょう、ありがとう、ギフトありがとうございます、ありがとうございます、ありがとうございます、 Thank you です、 Thank you、 ありがとう、ちょっとやらせて、ウキウキ、 Thank you、 ありがとうございます、ごめんなさい、ちょっと途中ちょっと慌てててギフトリアクション取れてない方いたら、ね、本当にすいません、申し訳ないです。申し訳ないです。みんな。よろしくお願いします。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。というわけでじゃあ、ウキウキルーレットやっていきましょう。あ、ごめん、名前やっちゃった。はい、何？名前やっちゃった。ごめん。あ、いいよいいよいいよ。さあ、それで出たの教えてください。はい。レベル1。ゆきまる2。ねえ。ちょっと待って待って。ねえ、うさち。ちょっと一回待って。ちょっと一回配信。ちょっと。でも、レベル3。
まあ浮丸もやったけどレベル3俺だったじゃん。いやなんかちょっと納得いかない、ちょっと待って。ウサチ？でも2分の1だよ、浮丸。スロットでも2分の1をさ10回引くこともあるじゃん。あ、受けるはずす、まあ確かにな。あ、じゃあはい、もう行っちゃってください。じゃあレベル1、はい、ウキウキラジオ。さあ行きましょう、行くよ。はいはい、納得いかないな。なんだかな。さあさあレベル3はね、どっちも強いやつだね。ぴょんぴょん、またまたぴょんするの俺。ぴょんぴょん好きすぎ、もうしょうがないな。さあ行きましょう、はい、はい、二人に打ち上げ花火ありがとう、ぴょん。ありがとうございます。かわいい、かわいいでしょ、かわいいでしょ。うん、俺のコメント欄見て。あ、めっちゃいい反応してんじゃんみんな。みんな言っちゃいいじゃんね、え、なんか顔かわいいよ。コメント付き、ありがとう。例えばね、浮丸のコメント欄こちら、すごいのが並んでおりますね、こちら。はい。ゲッソリしか言われてないみんな。はい、ゲッソリでした。うん、ありがとうございます。ありがとうございます、本当にありがとうございます。盛り上げていただいて、ね、じゃあもう一回いきますか。あ、最後かな、最後の便りかな、最後の。はい、でもこれもうなんだかんだでもう2時前ですからね。あ、ちょうどいいかもしれないね。1時半で終わる予定だったっすけど。ああ、そこそこそ、1時半だった。1時半でお便り終わるんじゃないかなって話をしてたんで。ああ、そうですね。まあいい感じの。そうね、お便りごつでも、じゃあ浮丸読んでもらって最後。はい、はい、匿名希望の方からいただいております。はい、浮丸さん、ゆきわるさん、はじめまして。スイッチをメインに VTuber として活動しています。スイッチのことだって。 VTuber、 VTuber、 女性配信者ならではの悩みかもしれないです。あ、女性なんでね。聞いてください。あら、女性。あ、はいはいはい、どうも。今一番悩んでるのがリスナーさんの嫉妬ですと。うん、嫉妬の理由は様々で、コメントを読んだ時の対応に差があるとか、参加型で仲良くしていたとか、あ、そういう内容が多いです。ほう、私のことを好きになってくれるのは嬉しいんです。でもコメントで露骨にそういう雰囲気を出されたり、他のリスナーさんに裏で文句を言ったり、 SNS で私と分かるよう嫌がらせめいた投稿をされたりすると、どうしていいか分からなくなってしまって。お二人はそういったことってあるのでしょうか。もしあるのならどういう対応しているのか教えてくださいと。うわ難しいのきました。ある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 、あるあるですね。あるある、これは配信者あるあるだ。これ特にやっぱミルダムとか多いんじゃないですか。多いよね、配信者との距離が近い配信プラットフォームでは、うん、ならではの、うんうん、嫉妬ね。嫉妬か、なるほどね。まあこれは難しいね。難しいですね。まあ、まあ、結局その、はいはいはい、なんだろう、メルダムの場合だったらやっぱギフトを投げてる人に優しくしてたみたいなことを俺言われたことあるしね、うんうん、昔。まあでも今回ツイッチということなんで、まあギフトをまあ飛んで収益化したら飛んでるっちゃ飛ぶかもしれないけど、どんな感じなんだろうね、うんうん、その辺はちょっと分かんないけど、うん、まあでも大体はね、内容的には一緒かな。一緒だよね、うん、ビッツとかもあるし。確かにリスナーさんの嫉妬はな、どうだろう。コメントを読んだ時の対応に差がある、参加型で仲良くしていた、うんうん、はあはあはあ、難しい、難しいね。配信者的には 誰をこう、わかんない、そのスタイルもあるじゃん、配信スタイルも。そうね、例えば投げる人をめちゃめちゃ優遇するところってあるんですよ。いや、あるね。それはただその配信スタイルだからいいと思うんですけど、うんうんうん、なんだろう、そのゆきまるの配信スタイルはもちろん、その例えばじゃギフトめっちゃ投げる人がいますってなったら、うん、その時はその最大限の感謝を伝えるんですけど、うん、やっぱりその一番は見に来てくれるのが嬉しいから、やっぱ平均的にこう接するようにはしてるんですよ。なるほどね。そう、でもコメント読んだ時の対応に差があるはちょっと難しいよね。その人の感性にもよるし。俺絶対出ちゃうしな、それぞれに。あ、何がその対応差が出ちゃう多分。ああ、やっぱいつも来てくれてる人の方が優しくしやすい。まあ、つか単純にさ、やっぱコミュニケーション取れてるからいっぱい来てくれてるってこと。それは間違いないね。でそれだけコミュニケーション取れてるから、その分逆になんか怒るネタやったりとか、まあ、普通に優しくしたりとかもそれ心配にもなったりするし、だってね、普通に考えてさ、ね、1週間に1回しか来ない人と1週間毎日来てくれてる人で、ね、もしじゃあ同じな2人が、その2人がそれぞれ風邪ひきましたってなったら、どっちの方が心配するかって言ったら、それ1週間見てくれた人を心配するでしょってなっちゃう。はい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 、っていう、そういう話だからね。だからそこはやっぱり俺だったらもうそのことをそのまま話す、伝える、その事情を。
あーその、うん、俺はこう思ってるよ、そう思ってるよって、俺はこう、 もうこうだよって、そりゃそうでしょって。だから同じようにまあ、ギフトがね、その当時の話なんだけど、ギフトが高いギフト投げてる人の方が優遇してるんじゃないかみたいな話あるかもしれないけど、うん、やっぱり貴重なねっていうのはお金をね俺のために投げてくれてるわけだから、まあね、やっぱりその人のことを大事にしたい気持ちはもちろんあるよと。で別にその他の人をないがしろにするわけじゃなくて、やっぱそのねそれだけそれなりのものをもらったわけだから、それなりに対応するのが筋でしょっていう話を昔はしてましたね。まあ今もするけど、今そういうのあんまないからあれだけどね。ギフトで応援してくれる人にする対応を、うんうん、じゃあ1ヶ月で1回にしか来ない私にしてくださいって言われても、やっぱ難しいところはそうだよね。あるね。あるね。うん、その根本的にはさ、ありがとう来てくれてって言うんです。うん、もちろん言うし、うん、そのじゃあギフト投げるからって言って、そのなんだろうな、うん、じゃあその人がしたっていう言い方じゃなくて、うん、その人が応援してくれるからそれなりの対応は俺たちはするよっていうだけで、うん、でそれをさ、なんだろう。うん、態度に出されちゃうとかのちょっと、まあそうね、嫌だよね、うん、まあ、とかそもそもまあ俺はもう最近だから、そもそもねちょっと前からだけど、うん、リスナー同士で絡むなって言ってますけどね、うんうんうん、余計なことをすんなっつって言ってみれば、その DM のやり取りしたりとか、はいはいはい、よくやってるのが、よくやってるからね、他の配信者さんとかよく見かけるのが、例えばさ、うんうん、まあディスコードサーバー作ってなんかリスナー同士で遊ぶみたいなのあるじゃないですか、ああいうの。ありますね。ああいうのやめてほしいと。別にルールを作るわけじゃないけどはいはい、仲良くなったって何もいいことないから、トラブル回避のためにね。そうだって俺の配信見に来てくれてるわけだから、うん、俺のことを目当てで来てくれてるなら別に問題ないわけで、なんか俺の配信に来て他のなリスナーさんと待ち合わせ場所じゃないんだよと、うんうんうん、だから俺は参加方もともと少ないんだけど、そもそもそういうのがあったから昔、うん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 、それなかったら俺多分もっとみんな参加方もっとしてたと思うんだけど、そういうのがあっていろいろあったから今こういうスタイルになってんだけどね、うん、いやでも、うん、そうよ、リスナーなんだろうな、そうなのよ、その、まあ、配信にじゃ集まってその場でこうリスナーさんとの交流はまだ雪丸配信はいいんですけど、うん、なんだろうな、まあ、配信会とかでそのじゃリスナーさんの同士のトラブルって誰が一番困るかっていうと配信者だから、うん、そう結果的にね、そうじゃあそれでどっちも配信に来づらくなりましたって言って一番損するのは配信者ですし、そうだね、そこは難しいし、確かにそれはそのリスナーさん同士でトラブルは本当回避してほしいし、うん、だから仲いいのはいいことなんだけどね、なんか可愛いと思うしさ、なんか仲良しだな、こいつら可愛いなみたいになるんだけど、じゃあそのなんか仲良くなった結果、結果的になんかどっかでさすれ違い起きて、なんか喧嘩した時が一番めんどくさいんだよね。いや本当にやめてほしい、うん、なんかそれだけはね、そう言っちゃうけど、そうだからもうそこはちゃんとなんかね、それなりのなんか接点でなんだ、上辺だけじゃなくてもいいんだけど、なんかその、うんうんうん、まあ、結局俺らのことをですね、配信者のことを一番好きで来てくれてるわけなんだから、うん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 、まあ、そこを踏まえて、そこを芯として主軸として遊んでくれる分にはいいよって話、ね、そうだね、そうだから雪丸の配信が始まったからリスナーで遊ぶのやめようよとかね、うんうん、例えば雪丸の配信に遊び行こうよみんなでみたいな感じだったら分かるんだよ、ね、はいはい、してほしい ね、それは全然いいじゃん、それだったらもういくらでも、ね、外部で遊んでても問題ないよって全然いいですね。だけどなんか雪丸の配信とか雪丸の配信してる最中に裏でなんかゲームしながら他でなんか喋りながら遊んでて、うん、結局俺らの配信コメントしないとか、うんうん、それってさ俺らのこと別に好きじゃないじゃんもうみたいな、うんうん、応援してるわけじゃないじゃんそれって、まあ、つけっぱしてるだけでも同説だし応援になってるんだけど考え方ちょっと近くなってない、結局俺らの配信好きで見てくれてたはずなんだけどなっていう。そうだね、この間もツイッターでグループを作ってどっかに行っちゃう人が多い、うん、長くいてくれるのはあまり他と絡まないリスナーさんだみたいなツイートが流れてた。あったね、はいはいはい、あったね、あったあった、だけうーんそうだな、まあ、難しいよな、そうリスナーの全てを縛れるわけではないし、うん、配信者も、うん、だけどやっぱ最低限のマナーは守ってほしいし、うん、最終的に配信者が困ることは絶対にしてほしくないし、そうだね、まあ、あとは人数じゃない、同説の人数じゃない、うん、正直それが有名人のところの例えば何万人ってくる配信者さんのところでそれやっても特に問題ない、ね、うん、やっぱ俺らみたいなね、まだまだそう、こう叩き上げの配信者たちならではのこれは、うん、悩みだよな、そうリスナーさんと近いからこその悩みだと思うし、うん、いやコメントで露骨にそういう雰囲気出されたらもう配信者が慣れちゃうこれは、うん、あこの人今気分悪いんだろうなみたいな、なるもんね、本当に一瞬でわかるし、うん、こっちからしたら、うん、だからそれは他のリスナーさんも気づくから、そうするとコメントが減るし配信者のモチベも下がる、うん、そうだね、で他のリスナーさんに裏で文句で言ったりなんて、これは別にリスナー間の問題じゃなくて人間関係でもダメだし、うん、SNS で私と分かるような嫌がらせめいた投稿とか、これはもういじめよね、やばいね、うん、ダメだよ本当に、どうしていいか分かんなくなってしまって、うん、
もしあるならどういう対応されているのか教えてください。対応か、対応はねもう難しかったね。それはもう、まあ、普段からリスナーさんに声かけするか。でも最近全く俺ないんだよね、みんなそういうの。でももう心地よく配信させてもらってんだけど。そうそう、俺もそんなないし、うん、昔あったんだけど、ま、もう今全然全くなくて、みんなありがとうね、いつもね、本当にね、うんうん、ありがとうございます、本当にありがとうございます。まああの今からねこう見てくれてる方、これからも見てくれる方は、まあ、少しでも意識していただけると嬉しいかなと思います、うんうん、そうね、はい。まあ、このお悩みは本当にうきまるにもゆきまるにも刺さるんじゃないか。そうね、結構刺さるね本当に刺さる。過去にあったような話であるからね。過去にある何回も経験あるし、うん、それでリスナーさんがいなくなっちゃった経験もあるし、うん、そうね、皆さんよろしくお願いします。結局ね、今俺らが心地よく配信できてるっていうのは、やっぱりみんながちゃんとしっかり節度を持ってリスナー同士で絡んでくれてるから悩みなくできてるわけだから、いや本当にこれからも今まで通りやってくれればもうそれで多分大丈夫だと思います、はい、俺らはね。ただその悩みの回答からするとやっぱりまあ試行錯誤して自分の合ったスタイルを見つけていくしかないのかなって、うんうんうん、嫌なことは嫌って素直に言うことが大事かなって思います。そうそうそう、配信ルールをねバツンって決めちゃってもいいしね、うん、最初。そうね、その件ってさ、俺さ、でもさ、ルールの件なんだけど、はいはいはい、ありますと、話があるんですよ。ちょっと一個いいですか、ね、はいはい、言って、いいっすよ、いいっすよ、言ってください。今、俺の概要欄にあるんですけど、ちょっと今、貼りますね。はいはい、はい、あのね、ちょっと、格言もらったんですよ。格言？そう。昔はこう、主張する上でのお願いってあったんだけど、うんうんうん、あったね、あった、ね、そう、結構ルール多かったんですけど、今、こうだったんですよね。うんうん。これもらったんですよ。ルールとか決めてる配信、これ浮き丸の方だから。一流配信者で配信でのルールがついてるのは見たことない、だから俺はルールを決めないと。はあはあはあ、っていう有名な配信者がこういう言葉言ってたらしいんですよ。はいはいはい、はい、なのであの基本的には浮き丸はルールをつけてないですよ今は。うーん、まあ、最低限の部分はあるかもしれない。最低限はね、あるけど、そうそう、だからガチガチに決めるのは二流ってこと、ね、そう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 、うん、昔は例えばだけど、なんだろうな、電車バトル やんないでねとか、やったらもうブロックするわとか、そんなことももう今してないし、一切、うんうんうん、配信者アピールされても別に、あ、そうなんだ、頑張ってねってなってるし今だと、うんうんうん、でもなんだろうね、やっぱ気持ちに余裕ができたんだろうけどね。あ、その辺は、それもありそうだね。みんながリスナーさんがねこう いてくれるって分かってるから、ね、移動しないって分かってるもんね、うん、そうそう、分かるから今だと。そう、昔は売名マジで嫌だったの俺も。そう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 、何こいつだったけど、今では そういうなんかコメント欄で売名するやつの配信になんか行かないよねっていう、うん、なんだろうな、リスナーとの信頼をもう築けてるから。そう、信頼がある。そうそうそう、からまあ今は前多かったもんな。まあまあ多かった、まあ見るでもいいか、そう、まるまるは、まるまるアットマーク20時から毎日配信中みたいなやつも、いた、浮き丸アット配信者ってやってるやついたしな気まずおっだな、気まずい。 いやでもほら、でも今考えたらそれもほら、まあ、経験だよ、盾なんですよ、うん、そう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 、俺も実際昔やってたんですよ、やってたことがあるから、だからはもうなんか黒歴史見てるみたいな、そういうことやってる人見ると俺、でもやった方がいいのかなって思ってた時もあるしね。俺もそうそう、宣伝になるから、ね、こっちの方が見てもらえるんじゃないかな。誰も見ねえからマジで絶対見ない、100見ない、マジで見ないから。配信者もしやろうとしてる人いるんだったらマジでやめた方がいい。5万%見ない、本当に、うん、そんなやつ見るわけない。あ、出た出たって思われるだけね、うんうん、こいつの配信逆に行くのやめとこ、やべえやつだってなるから、おんじやめた方がいい、ほんとに。そうそう、ほんにやめた方がいい、気をつけた方がいい、マジで、うん、ガチでね、ほんとに。そう、ほんとにそう、経験者語ります、ほんとに。そうそう、経験者語ると、いや、そうだね、また感じですかね。はい、まあとりあえず、まあ、周りの自分、まあもちろんね、自分が人間一番自分が可愛いから、うん、自分ってなっちゃうのもわかるんですけど、うん、まあ、なる、自己中心的になったら配信成り立たないし、そうね、コメント欄の秩序も保たれないので、皆さんこれからも、うん、はい、気持ちよく配信を見れるような、うん、環境になれるようにね、よろしくお願いします。よろしくお願いします、はい、はい、いつもありがとうございます。ありがとうございます。じゃあ大丈夫ですか、はい、こんなもんですかね、はいはいはい、こんなもんですかね、配信、まあ、これ5個目か、5個目だね、1時55分、あ、ちょうどいいんじゃないですか、2時間、ちょうどいいね、すごく、うんうん、はいはい、ちょ、いや、そろそろ嫌いな配信者ランキングいく、やめろ、何が、何が、どういうこと、絶対にダメですよ、わかんない、600のプコで言われました、ありがとうございますプコダチ、ありがとうございます、いや、それ嫌いな配信者ないで、いないですから、ほんとにいないからね、いない、最後に、ない、流れ星やれと、うわーにゃーたらたんたんたらたんラララララララ
夜空の星を流れ星に ありがとうございます。ウキウキ、前回の罰ゲーム誰でしたっけ。これ確率的に俺くんだよな。頼むよ。きつマジで。先にレベル3ルーレットからいきますね今回。わかりました。さあというわけでやっていきます。さあお願いします。ありがとう。任務前バレてね。最後お願いします。ウキウキラジオやっていきます。レッツゴー。あ、カットインね。カットイン入れてね。はい、セスセス。頼むよ頼むよ、はい、頼むよ。こんな久々だ、こんなドキドキしてんの。頼むよ。罰ゲームギフト。うわ、来た来た来た、ついに。あ、でも、え、いい、良くない。すごいバランスよく出た感じがある。いや、もう、問題は誰に、誰で。これは、じゃあとりあえず、名前、人決めましょうか。え、じゃあお願いします。はい、いや、人決めます。と出ただけが、はい、やべえよ、予算が。やべえ、頼むよ頼むよ。おい、来い来い、こっち来い。おい、浮き丸D、よっしゃー、ありがとう、みんなありがとうございます。待って、一番やだこれ。さあ、あとはヨットを出すだけだね。待って、ヨットマジ、ウスタチ頼むぞ。オンにしてる、オンにしてる。待って、オンにしてる、オンにしてる。いや、これ、いいですか、今からウスタチが、こんばんはギフトを投げると、はい、ここの雪丸配信の画面に、ですね、このゴールドボックスか、うんうん、これはなんだ、普通のボックス3個か、うん、ヨットのマークが出ます。このルーレットの右下に書いてあるやつが出ます。はいはいはい、はい、それ出たやつを浮き丸に投げます。おお、ヨット出たら投げてくれると。そうです。ういえ。さあ、じゃあいいですか、ウサチさん、お願いしても。いや、待って、本当にやだかも。で、ちょっと1個質問していいですか。はい、いいですよ。あの、罰ゲームギフトの件なんですけど、 9% でシルバーボックス3つだったら、はい、なんか、別にそんなじゃない。シルバーボックス3つ、多分これ、いや、あの、これ多分救済措置の方だよ。あ、救済措置の9%か。そうそう、あの、ま、これ、この、例えばじゃあヨットがあるから、その対局の方も用意しとかないと。あー、そっかそっか。あ、じゃあいいよ、あれです。オッケーオッケー。はい、だからその代わり 90% がゴールドボックスですから。なるほどなるほど、やべえっすよ。はい、はい、じゃあよろしくお願いします。いいですか、お願いします。はい、よろしくお願いします。うわ、待って、本当に食べよ。はい、ちょっと待って、画面見て画面、あ、ごめん、画面、大丈夫です。この画像、大丈夫です。この上に出るっしょ。この上に出るよ。あ、本当に本当に、もうじゃ、この上に出るよ。ブラウザ一番上にしてるから。はいはい、大丈夫よ。さあ、まあ、ゴールドボックスがね。あ、ゴールドボックスだろ。だとしてもだろ。だとしても、ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。よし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 。いきますよ。はい。はい。あー、ニマルトレイン、ありがとう。オトリオン。イエーイ、ゆきゅうねー。あ、ニマルトレイン、ありがとう。スライディキュー。くっそ、マジで。ありがとう。いや、これヨット出たときえぐいぞ。ヨット出てくれればよかったな。あ、じゃあ、ウサギ、おい、え、うん、おい、結果的に総合で見たら俺が一番損したの。いや俺も結構な、なんか、まあね、彼女やらされたしね。だってレベル3俺しか出てないよ、これ。まあ、確かに。しゃっ、そっか、レベル1俺めちゃくちゃ、まあ、その代わりね、うん、レベル1めちゃめちゃあったから、ね、もう意味わかんないぐらいもあったからね。いや、ありがとうございました。はい、ありがとうございました。はい、え、大丈夫ですかね、他の人。今一応お便りも読むウキウキラジオ、うんうん、なんか今日のためにこう撮っといた方とかいらっしゃいましたら。ああ、なるほどね、なんかあれば、はい、大丈夫、何もなかったら、まあ、お開きにしようかなっていう感じなんですけど、はいはいはい、画像作業了解、はい、はいはいはい、大丈夫そうですか。大丈夫ですか。いやー、じゃあちょっと感想を言い合いますか、はい、どうでした、ウキウキラジオ。雪丸からいきますか。あ、いいよ、雪丸か。雪丸と、雪丸と雪丸の歌見たを実現させたい、ウキウキクラウドファンディングを後日発表。もちろん素敵な特典をつけさせていただきます。ぜひご支援お願いできたらお願いしますってこと。ちょ、ウサチ、俺のところにもちょっと流しといて。あ、流れてる。あ、本当に俺見なかった。ありがとうございます。じゃあ感想会ということで。はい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 、え、でもすごくなんか時間もちょうどよくて、ね、お便りもね、何個、うん、あ、したん、ありがとう、いい感じのお便りも本当いただきまして、うんうんうん、
で、ルーレットもこれは大成功。どうだったみんなは、ルーレット楽しかったでしょうか。どう楽しかったみんな、どうだった。これ俺昔からやりたくて、浮き丸もね、あの、うん、おもろいやんって言ってくれて、これ考えたんですけど、ルーレットがもう好き。あ、確か止まるから、あ、よかったよかった。彼氏最高だった。あ、よかったよかった。ちなみに彼氏を考えて罰ゲーム俺だからね。そうなの。ちゃんと。お前ふざけんな。確かにみんな、あ、よかったよかったよかった。そうで、あのね、あの一つ、まあ、教訓としては10分は長すぎるっていうね。10分長いね。ちょっと長かった、やばかったね。楽しかった。あ、すごい楽しかった。あ、受けるわです。あ、よかったよかった。ありがとうございます。よかったよかった。皆さん、あの、これ、あ、ごめん、さっきちょっとこれだけいい？あ、いいですよ、いいですよ。で、これの話なんですけど、ウキ、タグ、ウキウキラジオでいい？ウキウキラジオにしようか、これ。うん、さ、これさ、ウキウキ企画にする？なんか一つまとめといた方が。あ、そうする。ウキウキ、どっちがいいかな？ウキウキ企画にしようか。どうする？一個決めたやつ作っちゃってた方が今後それでツイートしてくれれば。確かに。そうしよっか。いいかなって。じゃあウキウキ企画にしようか。ウキウキシャープウキウキ企画っていう今タグを、うんうん、お互いの配信も出しましたよ、決まりの方で。はい、そうそう、はい、ありがとうございます。あ、前回のなんだっけ。前回なんだっけ。前回なんだっけ。ウキウキとつまちだっけ。多分ウキウキとつまちだった気がするんで、ね。ウキウキ感想文だ。じゃあこれでこれだ。あ、ごめん。じゃあこれ消そう。ごめん。お願いします、お願いします。ウキウキ感想文、あ、ありがとう。ハッシュタグ、ごめん。これで感想文、皆さんまた今回もちょっとお便り欲しいので、はい、やっぱ楽しかった方々とかね、ぜひ本当感想を見るの大好きなんで、よろしくお願いします。第3回に繋がるかもしれないよね、その感想がね。そう、はい、これでもし誰もなんかツイートしなかったら、なんか表面上だけで実は面白くなかったのかな、つまんなかったんだなってなるんで、つら。ほら、浮き丸が泣いちゃうから、みんなつけて。なんで見る感想が、なんで見る感想中で、なんで感想言ってくれた、いやーいやーいやーちょっと待って、これ浮き丸泣いちゃった。はいね、はい、はい、前回もね、たくさん感想文いただきましたので、今回もツイートをぜひぜひよろしくお願いします。お願いします。はい、で今日はまあちょっとやる時間が遅かったのでね、うんうんうん、あの次はまた、まあ、もしやるとしたらまたゴルタイとかにできたら嬉しい。やれたらいいけど、ちょっとね、俺も予定がね、詰め詰めなんで、ちょっと、まあちょっとあれ見て、まあ、その時間にもよるんですけど、まあ、できそうだったらね、できそうだったらやりたいですね。はい、まあ、やりたいと思います。あれ、よろしくお願いします。さあ、大丈夫そうですかね、皆さんから何かありますか、質問とか、楽しかったよとかコメントもぜひありますでしょうか、うん、なかったらね、今回はこれで終わりにしようかなと、はい、思います。いや、楽しかったね。楽しかったですか。本当楽しかったね、うん、普通に本当楽しかったです。あっという間だったね。次は24時間ですか。はい、というわけで、あと、はい、雪丸がこのまま24時間配信するそうです。皆さん頑張って応援してあげてください。はい、ありがとうございました。今日でね、雪丸くんとなんか関係が切れるという、うんうん、あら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 、はい、何があったのかな。何があったのかな。不思議なこともある。あ、そかそか、危ないということでした。はい、はい、ね、楽しかったです。楽しかったね。うん、楽しかったね。終われました。はい、また感想はしっかりね、ほんと待ってるよ、このあのハッシュタグウキユキ感想文ね。はい、よろしくお願いします。お願いします。あの後で見ますんで、うん、よろしくお願いします。もうお願いします。 今やってくれてもいいんだよ、ね、うん、今やってもいいんだよ、もう、ね、お願いします。待ってるよ。はい、はい、じゃあそんな感じで今日はお手入れしますか。はい、ありがとうございました。ゆきまるのリスナーさんそしてゆきまるのリスナーさん、はい、皆さん本当にありがとうございます。ありがとうございました。みんながね、リアクション取ってくれて、コメント取ってくれたから、本当にありがとうございます。俺らも楽しくできたんで、本当にありがとう。罰ゲーム、うん、コメント流れてなかったら罰ゲーム気まずかったんで、ね、そうだ、もう途中でやめるとか言ってたかもしれない。そう、うん、みんなのわらわらに助けられました、本当に。本当にね。あ、そう、ウキウキグッズもこれやらなきゃいけないですよね。ウキウキグッズとウキウキ歌ってみた企画と、あとはかかりさんと3人であるあの企画、はい、今回のラジオだけに3つ出てきましたので、それぞれ対応いたしますので、まあね、やってきます。はい、はい、首を長くしてお待ちくださいませ、皆さん。はい、よろしくお願いします。はい。じゃあそれではね、今回はお開き。はい、お開き。はい、ちょっとじゃあ俺も配信切り替えるので。はい、じゃあありがとうございました。はい、お疲れ様でした。はい、またやりましょう。ありがとう。浮き丸の配信、あのリスナーさんありがとうございました。はい、というわけで最後に。リスナーさんありがとうございました。はい。はい。浮き丸と。え、浮き丸の。ウキウキラジオ。ありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。はい、じゃあお疲れーす。決まったね。お疲れ様でした。またね、ありがとう。バイバイ。おやすみなさい。お疲れ、みんな。このまま配信は続きますが、ちょっと一旦アーカイブ切り替えるので一瞬切れます。みんなありがとうね。
お疲れ、ちょっと待ってください、すぐ戻ります。お疲れ様でした、ありがとう。